チャンネル登録、評価、メンバーシップへの加入よろしくお願いいたします。はい、皆様こんばんは、こんばんは。聞こえておりますでしょうか。どうもこんばんは、カラスマ百です。皆様来ていただいてありがとうございます。本日は、左翼 VTuber がファミレスを享受せよコラボ実況プレイカラスマゲーミングということで、永遠のファミレスムーンパレスに迷い込むアドベンチャーゲームファミレスを享受せよを初見実況プレイしたいと思います。本配信には不穏な演出やサスペンス的な表現が含まれていますので視聴にはご注意ください。ということで、今日もですね、スカーレッタ・クローワルツの、音花風花さんコラボよろしくお願いします。はい、ご紹介に預かりました。スカーレッタ・クローワルツピンクの方人権派占い師系魔法少女との風花でございます。いつになったら噛まない日が来るのでしょうか。はい、皆様ご期待でございます。今晩もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。ということでですね、皆様チャットルール、お守りの上、配信楽しんでください。あとリスナー様めげディスコードチャンネルとかもやってるので、よかったらそちらもチェックしてみてください。ということでですね、はい、生姜さん、キアミフさん、伊沢さん、サリーさん、コンカラスです。こんばんは、カラスです。シャムイレスです。ありがとうございます。音楽がとにかくいいですね、このゲームね。はい。まあ私ども初見なんで、まあどういうゲームかっていうのがね、実際よく分かってなかったりするんですけど、まあ今回は結構その癒し系というかですね、ちょっと戦争虐殺差別みたいなね、超ハード展開の作品が、しかも前回のビホルダーっていうゲームめっちゃ難しかったので、死ぬ思いでクリアしたので、ちょっとそういうのは避けたいなと思って、ノベルアドベンチャー的なやつをまたやりたいなと思ってます。はい。よろしくお願いします。まあ今ね、悲惨な状況ですけれども、まあそのあたりですね、ちょっと癒しになってくれればと思います。はい。我々のゲーム実況はね、創作に傷つけられない実況っていうのを信念として掲げておりまして、もしゲーム中にね、無批判な差別表現であったり、そういう偏見とかが出てきた場合、しっかり批判
しまくるっていうのが我々のスタンスですので、そういう点でもね、安心して見ることができるゲーム実況をね、ご提供できるように我々努めさせていただきますので、よろしくお願いいたします。頑張ります。はい、よろしくお願いします。2人とも初見です。ということでですね、一ノ瀬さん、氷河さん、コンカラスです。風花さん、お衣装かわいいということで、椿さん、コンカラスです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。コンカラスです。ね、お衣装はね、また政治利用禁止って書かれてない素敵なお店の、アルチーナ・キルケさんっていうところのブースから、はい、買ったかダウンロードさせていただいたお衣装です。はい。はい。ありがたいですよね。政治利用ってどこからどこまでなんだろうと思いながらなんですが、トラブルにはなりたくないので、震えながら利用規約を見まくっているというね、ところがあります。今回のねゲームは本当に昨日もコラボしたんですけど、その時点でですねマジで決まってなくてマジで決まってなかったんで、激論の末ですね、激論ってただ話してただけだったんだけどやっぱりちょっとね癒し系のゲームとかやりたいですねっていうことでこれになりました。はいはい一応確かね、このゲームなんとなく多分見たことは名前は見たことがあるかもしれないぐらいな感じではあったんですが、そうなんですよね。ちょっとカラスマさんの、はい配信のチャットで見たよなっていうね、なんか確かどなたかがやってみてほしいって言ってくださってたのを確か見たなって思ったので、どうですかって言って調べてみて、じゃあこれにしますかっていう流れっていうところですね。はい、そうですね。ということで、ちょっとやっていきましょうか。ということで、牛尾さん、コンカラスです。来ていただいてありがとうございます。ありがとうございます。特に、ライセンス表記とかはどうぞ、見てくださいという感じで、はい、しっかり見てください。ということで、本編を開始していきます。これかな。なんかこういうちょっとドットというか、いいですね。世界観がすごくね、出来上がってて。クリックでいいのかな。思うよ。なんかいきなり不穏だな。不穏ですね。青い薬を飲む。これ、選択肢、いや、白い薬じゃないかな。選択肢っぽいけど、選択肢が出てないですね。クリックするしかない。なんかどこかに違うクリックとかないのかな。どうなんだろう。わかんないな。もう、でもクリッカブルポイントが。何が何でも飲んでくれってことか。薬しかない。指示が出てるんですね。青い薬をクリックしてね、みたいな。月が満ちている。タイトルが出た。いや、このタイトルのフォントすごいですね。どうやって作ったんだろう。ぽいやつを探したんですけど、見つからなかったので、なんか、違う、なんかあれでしたけど、なんかやっぱ雰囲気もね、タイトルから感じられていいですよね。バレた。月が綺麗だ。こんなに月が綺麗な夜はファミレスに行こうかな。なんでそうなるんだ。よくわからないけど。外結構寒いな。静かだ。ムーンパレス。こんな近所に深夜もやってるファミレスがあったなんて。1名様ですね。こちらの席にどうぞ。ご注文はお決まりですか？ソフトクリームとドリンクバーをお願いします。ソフトクリームとドリンクバー。はい。ちょっとすみません。ソフトクリームにエビって入っていますか？エビは入ってないんじゃないか。どういうことどういう意味合いなんだろう。お客様、ソフトクリームにエビが入っているかですか？強いアレルギー。そっか。エビアレルギーなんだ、主人公。いや、そう、甲殻類系のアレルギーは本当にやばいですからね。私もそばのアレルギーがあるので、そうなんですか？震えながらいつも見てるんですけど。すいません。そば茶とかもアウトだし、いや、そんなに
大声で言ってるわけでもないので、だから、はい。そば殻の枕でも多分、命の危険が危ないので、そう、えね、っていうところかな。入っていません。そりゃ入ってないだろう。注文は以上でよろしいですね。はい、お願いします。よし、勉強しよう。学生なのかな？参加もしくは資格取得のためにお勉強とか。やっぱなんか月が綺麗だから、こう、近くのそのファミレスとかに歩いていく過程で、その月を見上げながら夜歩きたいなっていう気持ちがもしかしたらあるのかもしれないですね。うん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 。なるほど。甲殻類の食紅とかあるんですかね？確かに。うん。昔甘エビの卵に当たったっぽくて顔が腫れるわ腹が痛くなるわ。それは怖っ。そう。あ、どうみきり大ょうさんこんば体アレルギー反んは。応でこんばんは、コンカラスです。そう、アレルギー反応で喉がね、気道が腫れて塞がって息ができなくなるっていうところもあるので、もう一ああ、気に命が危そう険になですね。るんですよね、本当にアレルギーは。だから、もう今の時代そうそういないでしょうけど、うん。食べたら治るって思ってる方とか本当にダメでああ、ダメすよ。ですね。うん、はい。そう、だから押し付けチャッ食べさトね、せないでくこの配信ださい。聞いてくださる方はね、いらっいないとしゃらないと思いま思うけど。すけど、そう、好き嫌いじゃないので、もう科はい。学的に、無理っうん、て分かってうん、るので、うん、うん。はい。来ない。忘れられている？ああ、注文を忘れられるやつか。あれ？あ席こんな感じだったっけ？ちょっとあ、不穏な、本当だ。なんか店の雰囲気も違イラう。ストも変わってますよね。そうそうでいえば。すね。最うん初ちょっと違ったような気がする。うんなんだこれ。話題入手。とまず店員を探そう。店員はどこだ？あ、あ、なこれで移動るほどね。できるようになるのか。で、話題を得たので、それを持って登場人物にそれを選んで話しかけることができるみたいな。感じなのかな。ということで、クリックしていくゲームみたいなんで、クリックしていきます。散歩したくなる気持ちはわかります。私も深夜のコインランドリーに入り浸くなったりする。その気持ちはわかる。勉強用のノート。記録できる。記録しておこう。よそうですね。こし。まめなセーブは、ゲーマーの命を本当に救うので。はい。前回のゲームね、強制セーブだったのもきつかったんですよね、ビホルダー。本当に。そうですね。確かタイミング、そう、チェックポインタイミングトごとに、も悪い。細かくはしてくださるけど、どこから積んでたっけっていうね、そうそう確認そ作業みたいな、そうなんですよね。で、この洗濯する時のカンカンっていうのが、グラスをカンって弾いてる音みたいな、ちょっと軽快で小気味良い音だなと思って。そうですね。グラスが。うんうん。フォークやスプーン、箸などがまとめて入っている。料理が来ないなら使うこともないだろう。メニュー表だと思っていたが、これはただの板だ。ツルツルしている。何も書かれてない。ということはやっぱちょっと異変が起きてるのか。ですね。はい。花見さん、コンカラスです。主人公は浪人？でも浪人してらっしゃるかはまだわかんない。まだわからないです。はい。でもその、大学受験なのなら、夜出歩くっていうのは、まだ未成年なので危険っていうかダメですね、そういえば。そうですね。はい。まあ、だんだんなんかこれ本当に癒し系のクエムかね、怪しくなってきたんですけど、なんか、癒されてください。積極的に。いや、癒し系なんだ。俺は癒し系なんだ、みたいな。はい。多分ね、エンディングまでに行き着くまでにいろいろほろ苦いとことか、こう胸が締め付けられることはね、ストーリーなので、あるかなとは思うんですけど、多分ね、きちんと綺麗な美しいエンディングが待っていると信じて、我々は走りましょうかね。海を背景にしたワインのポスター、奥深い海の味わい。海底で熟成させてるワインがありましたね、そういえば。そうなんですね。知らなかった。はい、確か、確かね。能動的に癒されを享受。癒されを享受。はい。ファミレスを享受せよっ
っていうところなので。カレーを注文して美味しく南極保護協会を応援しよう。どういうああ、ことあれか、一食につき何円をこの保護協会に寄付しますみたいな感じの、チャリティーメニューとかかもしれない。そういうことなのか。じゃあ、とりあえず、なんか注文しないといけないっていうことですけれども、王のテーブルって何これ王のテーブルキングキングノーキングキングがいる。あおや。このキングはまあ、いいかもしれない。あ、すいません。せっかくのセリフを。いえいえ。確かにこのキングはそんな穏健そうだけど。おや、貴公、新入りか。あなたは誰いや、普通にキングがいるってどういうことなるほど。我が名はレイルロードスパイク。フォースプーン王国の王である。よろしくな。何これスプーンがあるからフォースプーン王国ってことどういうことだよ。ところでファミレスといえどここは王の御前である身の振り方には気をつけよ。なんてな、冗談だ。はっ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 は。冗談になってないんだよな。どういうキャラなのこれ。いや、逆にね、城下に降りてきた王族は、対等に接してくれっていうのが、美学じゃないんですかね。って思っちゃう、勝手に。おう、我について知りたいのか。知っての通り我は王だ。フォースプーンという小国のな。いや、正しくは王だったと言うべきだろうな。他の者から聞いた話によれば、フォースプーンはもはや滅びたらしい。知らないのなんでちょっとどういう事情がはい。もしかすると幼い頃とかに、だから逃がされたとか、かもしれないですし、なんかこう、まあ遠征、まあ文字通りの遠征として、どこかの国に行ってる間に攻め込まれちゃったとか、そういうことがあるのかな。ノーキングになっちゃったんですよ。ノーキング。ホメイニに革命を起こされてしまって、いや、ちょっと、それはさすがにすみません、不謹慎だったかもしれない。まあ、説明すると、1979年に、イランっていう国はですね、王朝だったんですけども、革命を起こされて、王様は亡命して逃れました。で、王はなんか、今、イスラエルの味方になっています。はい。もう完全にそれあれですよね。支援だろいや、まあ支援ですね。君に関しては支援だろっていうところがね。まあ支援だけど、まあしょうがないっちゃしょうがないですね。まあ50年にわたる恨みなので。はい、まあそれはね。はい、でもやっぱ、格差社会というか、上流階級っていうものを設置して、王族っていうものをね、こう、守り続けてくるから革命のね象徴として王族の命がね首がその見印になんでしょうねなっちゃう取ったことで革命の証明になるみたいなとこがあるので、やっぱねそういう生まれてくる時に選べない身分で、どうこう尊いっていうのやめた方がいいと思うので、そうですね。だから皇室の方々にも人権を与えて差し上げる方がいいので、あれ撤廃した方がいいと思いますけど。はい。ちなみにパフレビ王朝自体、米国の支援で軍伝人がクーデターを起こして作った皇家だから伝統はないぞという、とどめを刺してに来ないでください。いや、ありがとうございます。補足ありがとうございます。はい。うちさん、コンカラスです。色合いいいですよね。ブルーと、イエローの。はい。そうですね。相当の時間が経ったからな。やっぱり結構時間経ってるんだ。さて、我についてだったな。自分自身について語るというのは慣れていなくてな。いや、自分で紹介してなかった自己紹介。結構朗々と自己紹介してた気がするんだけど。かつては王という肩書きだったので十分だったのだ。己を明かす必要はなかった。今はそれは通用しないな。王の権利も義務もない。貴公も満足しないだろう。やはりダメだな。歴史書の一つでもあればいいのだが。歴史家は雄弁だ。我のことも我以上に語ってくれるだろうに。
ああ、なるほど。だから別のなんか歴史に詳しそうな方にフォースプーン王国について尋ねてみるという選択肢もまあありえそうですね。なんですかね。うんうん。であとなんかよくあるはいテンプレ宇宙人の服装に見えませんか？首元と胸元から胸元にあるああ、そうですね。王侯貴族っていうよりはなんか宇宙人とか未来人っぽい感じのご衣装な気がする。うん。残念だがここには店員はいない。料理人や召使いもいない。我々のような客人の他には誰もいない。ああ、この世界観をもしかしてヒントを出してくれてるのかな？ここでは水が飲みたければ偉大な王でさえ自ら立ち上がりドリンクバーに行くしかない。いや、正しいと思うよ、それがね。お互いに。それは正しいけど、ムーンパレスというらしい大層な名前だと思うだろう。しかし、ここにはその名に恥じぬ奇怪な力が働いているようだ。例えば、ここでは人は決して死なん。老いも無えもしない。理想郷と思う者もいるだろう。皆どこからかムーンパレスにいたり、きっと出られる術もないからとここで無意に過ごしているのだ。ちょっと世界の一端が、変化がないから、変化がないから刺激はないけど、でももう現代社会がしんどくてたまらなかった人たちからするともうここ以上の理想郷はないっていう方ももちろんいらっしゃるでしょうし、もしくはね、もっと、なんだろうな。でも冒険家とか、なんか新たな何かが欲しいって思う人に関してはね、これ以上ないか、監獄のようにも思えてしまうっていうところがある。そうですね。ドラゴンボールでいうとこの精神の時の部屋みたいなところに閉じ込められたという、なんかすごい状況。けど、精神の時の部屋でも2日間しか入れないので、2日間でしたよね。確かそうでしたよね。合計2日間、現実世界ではね。で、時の部屋の中では2年間分でしたかね。はい。しか入れないっていう、ぶっ壊されますけどね、最終的に。でも、ムーンパレスなので、そうですね、パレスって多分その辺、向こう、中東のなんか、何でしたっけ、宮殿が確かパレスですよね。確か。違った。ですね。だからスタンプを貯めて2泊3日の温泉旅行に応募しよう。どういうことなんだろう。これを誰が書いてるのかはって考えると確かにちょっと不気味だけど、でもさっきの青い薬を飲んだ結果としてここにワープしたっていうことなのかな。示唆的ですよね。夢の世界とも取れるっていうとこですよね。ドリンクバーだ。いいですね。ほとんど知らない名前の飲み物だ。ちょっと不安だな。それはかなり不安が強いな。好きな飲み物はリンゴジュース、月の涙、大地のスープ、黒い酒、ペンギンソーダ、白銀水、ガラスシロップ。名前素敵だけど、ガラスうんたらが本当にガラスだったらどうしようってとこですよね。いやでもこれちょっとまだ手出さない方がいいくないですか？ドリンクバーについて情報全くないですよね。そうですね。でもすごく名前すごく素敵だけど、確かに月のうんたらとかガラスシロップって言われても何者だってなるから、そうですよね。月の涙とかっていうと、真珠がそういう風に呼ばれたりとか、人魚の涙だったり、月の雫って呼ばれたりはしますけど。このムーンパレスというぐらいだから、それがメインに推してる飲み物の可能性はありますよね。ペンギンソーダ、そうですね。コメント欄の皆様ね、ちょっとペンギンね、いい感じの、はってなっておられる方もね。皆さんとても音楽いいゲームなので音量ね高いとか低いとかありましたらぜひコメントしてください。はい、今のところ大丈夫だとは思いますが、はい。普通のグラスはまだたくさんある。誰が補充しているのだろう。ペンギンソーダだけ、ペンギンソーダを入れることができた。なんだこれ、炭酸がすごい強い。あとなんか肉っぽい。なんだ肉っぽい？肉っぽい？肉？でも。まさかペンギンの味？
ていう。まさか、いや、そんなはずはない、そんなはずはない。そんなさすがにそんなわけはない。あー、でも肉っぽいってなると、だからちょっと強めの、まあだから赤ワイン系とか、そういう、まあ、ブラッドオレンジとか、その辺の、本当に赤いものって大体まあ、煮たりとかする、味が似たりとかするので、はい。やっぱなんかそういうちょっと、そういう、まあ、赤ワイン系の何かの可能性はありますよね。はい。とりあえず、ちょっと、まずい飲み物飲んで、ゲームオーバーしたら嫌なので、他から情報収集をしましょう。ペンギン推しの店だと信じましょう。はい。はい。この方は、とりあえず私当てましょうか。あれ、あなたも新しい方ですか？よければどうぞ、こちらへ。ベロニカさん。なるほど。飲み物とか聞くことができるんだ。まずあなたは誰から聞いていきましょうか。はい。セロニカです。よろしくお願いします。そうですね。どうも自己紹介は苦手で。そうだ。僕もここには来たばかりなんです。新人同士、仲良くしましょう。情報共有などができたらいいですね。ベロニカさんについて話題が入手できた。僕ですか？自分について話してだなんて。ずいぶんやりにくいことを頼むんですね。そうだな。普段は大学の図書館で事務をしています。歴史が好きで結構詳しい自負があります。あとは鳥も好きですね。形状が美しくて。えっと、好きな食べ物はカブ。うん、満足しましたか？完全に、さっきのフォースプーン王国について、セロニカさんにお尋ねくださいっていうことですよね、多分。そうですね。聞いてみましょうか。ちゃんと選うん。択肢あるので。そうですね。で、あカラス、と、鳥推しだし、なんかは歴史家だし、いろいろと好感度が今のところ高いですが。そうですね。そう、カラスマさんのファンがここにも一人いらっしゃいましたね。ちょっと聞いてみましょうか。あの王様ですね。実は僕、彼のことを知っているんですよ。一方的にですが。奇妙な話かもしれませんが、聞いてください。彼が統治していたというフォースプーン王国は、今や地図上に存在しません。およそ500年前、グステン公国に合併したんです。併合したんです。500年って結構すごい長いですね。ですね。そんな大昔だったんだ。でも併合する前に王国を離れてるってことですよね。そうですね。当時の記録によると、王の一族は子宝に恵まれなかったらしく、彼が王位を継いだ後には、もはや正式な王位継承者が残っていなかったそうです。血族で継ぐからそうなるんだぞ。そうです。ね、男系男子でやると滅びますので、はい。そうですね。はい。王室は対策を講じますが、どれも成果はありません。国中を不安が覆っていきます。そして、その果てに、王が失踪するという大事件が起こったんです。うん、すみません。もうちょっと驚くと思っていました。話、長いですか？すみません。でも続けますね。それでですね。フォースプーンは王政の維持が不可能になり、自ら合併をグステンに申し出るんです。合併の経緯はこのようになっています。実際はグステンが侵略戦争を都合よく書き換えただけという説も有力ですが。なるほど。もしかしたら、ベネズエラのように、
王様的な存在の人をいきなり侵略国家が拉致するなりしてしまって、まあ、併合したということにしたっていうこともあり得るっていうことか。そうですね。まあ、国民を守るための、まあ、王不在の中のうん王室関係者たちの、まあ、王位継承権はなくても王族はいると思うので、その方々が国民を守るために、うん。うんうん。自身が王族でなくなることを覚悟して申し出てるのであれば、素晴らしい。いや、素晴らしいっていうか、まあ、あれです。正しい。姿勢者としては正しいんですけど、うんうん。そうですね。こういうふうに歴史は勝者が書き換えてしまう側面もあるので、やっぱね、文献500年前ってなると、やっぱ、どっちが正しかったんだってはなるかもしれないですね。他に残っていないのであればですけうど。ん。うん、ともかく、王が消えたことはどの記録にも書かれています。それに、現在まで R スパイクの遺体は見つかっていません。まあ、ここにいるからね。いるからね。うん、もし、ここにいる R スパイクが本物なら、歴史の謎が一つ解明することになりますね。王はファミレスにいた。うん、うん、ここは本当に何なんでしょうね。本物ですか。ああ、で、多分、だから、さっきの、バイクに王に、聞きに行くのか。そう、ってことができるのかな。うん。うんうんここに店員はいないようです。そもそも店ではないのでしょう。ドリンクバーこそありますが、メニューのようなものは見つかりませんでした。うんうん、みんな、ムーンパレスだと答えました。出口の扉にもそう書いていますね。正直、よくわからないというのが現状です。常ならぬことが起きているのは確実でしょうが。なるほど。わなるほかったような、わど。からないような。どういう条件まあでも、でこの新入謎、りさんはい、ということだから、まはい。あだから、やっぱセロニカさんが把握できているのは少なくともファミレスという概念を知っている時代の方ってことですよね。そうですね。多分。だから、おそらうん。く、まあ、この戦後以降の人なのかなという感じはします。ああ、あなたもドリンクバーを見たんですね。あれをどう思います？知らない飲み物ばかりじゃないですか。うん、リンゴジュース以外は。一通り飲んでみたのですが、どれもちょっと変わった感じがしましたね。まあ、特に体に影響とかはないみたいなのですが、平行世界のファミレスって感じですよね。平行世界っていう概念も知ってるんだから、本当に近代の人ですよね、おそらく。かな。うんうん。えっと、あのドリンクバーの中でですよね。月の涙が好きでした。口当たりがとてもいいです。なるほど。まあ、月が見えるところにいらっしゃるから確かになんかうん。似合いそうではありますよね。そうですね。うん、ありがとうございます。ということで、セロニカさんがいろんなことを教えてくれたけど、まあ、キングのとこに戻る前に、ちょっと一通り回ってみますか。そうですね。あ、おや、おやおや、また新さんが。ガラスパン。私はガラスパン。ムーンパレスの古株さ。ここに時計はないが、きっと数千年前からここにいるんだ。それ以上かもしれない。そうなのってすごい現代的わなお召し物をしてるけど、そうなんだ。千あ、だ年。からまあ本当、なんかいろんな時空がなんか交わってる得意点なのかもしれないですね、ここ。うん、そうですね。
タイムスケールすごいですよね。だって500年前ってさっき出てきたばっかりなのに、数千年前からいる人が出てきたっていう、まあ、本当のことなのかわかんないですけど、ですけどね。まあ、ただ、多分生物が何千年も時を刻めるかと言われると多分不可能なので、まあ、なんでしょうね。ファンタジー的っていうか、まあ、フィクション的に言うなら、ね、エルフとかのその長命種ぐらいかもしれないですけどね。君のため、初めに伝えておこう。ムーンパレスからは出られない。せいぜい楽しもう。なんか、寄せ人っぽい、目をしておられるんですけど、大丈夫かな。セロニカさんについてしかも聞くこともできるけど、まずはそうですね。ご本人について聞いてみましょうか。私自己紹介でもしてほしいの？ここに来る前の話とかならできるけど。もともとは企業で掃除機とかのデザイナーをしてたんだ。途方もなく前のことさ。数千年って言ってませんでしたさっき。いや、だから、ここのムーンパレスが本当にいろんな世界から切り離されて、そっか、その時代関係なく何年も過ごしてる人もいるっていうことか。そうですね。だからクロノトリガーでいう時の最果てみたいな場所なのかもしれない。わかる方、わからない方いらっしゃったらコメントで教えてください。トラスパさんが解説くださいます。そうですね。だから、いろんなところからいろんな時代から来て、まあその人が100年とか200年とか1000年とかそういう時をそのぞろ過ごしてるけども、なんだろう。クロノトリガーはゲーム名でございます。1990年代に発売している RPG 作品です。はい。よかったらチェックしてみてください。めっちゃ詳しく出てきた。はい、チェックしてみてください。そうですね。スクエアとエニックスが合併前に一緒に作った合作でして、でしかもイラストを鳥山明さんが担当しておられるっていう点はいいんですけど、まあ、ドラクエなのでね、いろんな、こう、ね、脳裏にいろんなちょっと、がよぎるっていうゲームであったり、まあ、あと古いので、いや、古いのでは言い訳ですけど、ちょっとね、やっぱ、ジェンダーについてちょっと雑なキャラクターが出てきたりだとか、お色気的なものだったりとかがあるので、すごく、素敵なゲームではあるし、命とか時代の大切さを感じることはできるんですが、現実の問題を顧みると、ちょっとやっぱエクスキューズは必要という普及の名作ですね。はい。もしよろしければ。そう。ゲームの面白いところは主人公が勇者じゃないっていうのが面白いので、ぜひ。そうですね。時の最果てっていうのは、まあ、クロノトリガーシリーズに出てくる概念で、どの時代にも過ごさない、どの時空も超えた謎の場所っていうところだと思います。英霊の差はあれでしたっけ？ FGO でしたっけ？ちょっとそっちは、逆に詳しくない、通ってきてない。はい。そんな感じでございます。はい。仮面ライダー電王でいう得意点みたいなところの可能性もあるっちゃあるのかなってところですけど。多分、私が担当したもので一番有名なのは、クジラの呼吸シリーズかな。知らないか。業務用だからね。可愛くて力強くて使いやすいって、なかなか評判だったんだよ。あとは何だろう。いや、これくらいかな。ガラスパンさんの声を早速見失いました。声当ててたかもしれない。難しいな。難しいですね。長い前髪の人だね。君と同じ新入りだ。仲良くしなよ。そうだな。彼は随分知恵が回るね。状況を飲み込むのも早かった。ジェンダー的には男性でいいのかな？まあちょっとよくわからないですけど。まあどちらでもいいように書いてはいるのかな？多分そうでしょうね。あとやっぱガラスパンさんの言葉も不自然な言葉じゃない。そうですね。
ジェンダー表現は女性寄りですけど、まあそのちゃんとね、そういうなんだ役割言葉みたいな感じにしてないのは好感度高いですね。はい。うんうんうん。ねえすぐに本当に死ねないのか試そうとしたのには驚いたよ。持っていたペンで自分の首を刺そうとしたんだ。ええそれはそうだったのか。まあ、ここに、歴史家になったのが、歴史を本当に愛していただった場合、うんこのムーンパレスの歴史って何ってことになってくるから、自分の好きな歴史から隔絶された世界ではあると思うんですよね。うんだから怖いっていうか、こんなところいられるかっていううんことなのかな。どうなんだろうな。はあどうなるのか。君も試してみるといい。痛いのは嫌だ。本人に聞くことにしよう。いや、本人に聞くのもどうなんだ。まあ、とりあえず、まあ、この、セロニカに質問できるようになったのかな。うんそうですね。話題がおそらく増えたのかな。あの王様に興味があるんだね。そうだね。一つ不思議な話があるよ。王様がここにやってきたのは私より後なんだ。詳しくは知らないが、彼は近世とかの人なんだろう。だとすれば、時系列的にちょっとおかしいよね。ムーンパレスの神秘といえば、それきりなんだけどさ。まあそうですね。ガラスパンさん比較的現代の人だから、500年前からワープしてきた、まあスパイクが来る、後から来るのが、やっぱり時空が歪んでるからですよね、おそらく。ってことですよね。知らないな。私から言えるのは、店員はこれまで一度も見たことがないということかな。でも案外、テーブルの下とかに隠れているのかもしれないね。ベッドの下の男みたいな店員おる、怖いんですけど。でもなんか、シュレーディンガーの猫みたいな感じじゃないですか。見てみなきゃわからないみたいな。開けてみないと、なんかこう、わからないっていうところの、まあでもちょっとやっぱ発明家気質っていうかなんかちょっとやっぱ好奇心というかちょっと愉快なユーモラスなところもある方ですね、ガラスパンさん。そうですね。永遠のファミレス。それがムーンパレス。これ以上の説明はないね。私も君も永遠にここにいるんだ。そこまで悪い話じゃないだろ。なあ君、ファミレスを享受せよ。月は道に満ちているし、ドリンクバーだってあるんだ。ああ、もう悟っちゃってるんですね、なんか。なんか好きな飲み物をこのガラスパンさんには聞けますかね。ああ、そうですね。いや、そうですね。いないって言ってるのに店員の質問がちゃんとあるっていうのはちょっと気になりますね。そうなんだ。ここのドリンクバーはとってもいいね。不思議な味だけど、癖になるようなものばかりだ。それに、どういうわけかいくら組んでもなくならない。本当の飲み放題だ。時間も無制限だよ。なんだる幸運。やっぱり無限に出てくるのか。やっぱり黒い酒かな。今も飲んでるしね。あんまり酔える感じはしないけど、酒というだけで結構気分的にいけるよ。あとはペンギンソーダも好きだよ。刺激が強くて。あ、さっきの肉っぽいやつ。強炭酸。慣れるまでは結構きつかったけどね。だから慣れるほど飲んでるっていうことですよね、おそらく。で、そうですね。黒い液体だから。黒い酒を飲んでらっしゃるんですね。ケーキもあります。あるのかな話題入手。ケーキはあるのか。なるほど。
ああ、ちょっと。それには触れないでほしいな。そのままにしておいてよ。あ、なんか誰かと相席している気分なのかもしれないですね。もしかすると。ああ、そうですね。そして今、ケーキの話題が追加された。ああ、このポスターのことでしょ？私も探したことがあるけど、見つからなかったよ。何なんだろうね。何なんだろうね。何なんでしょうね。気になりますね。やっぱなんかいろんな、やっぱ、なんでしょうね、アイコンというかアイテム調べて話題を回収して、それについて質問するっていうことをしなきゃいけないんですね。なるほど、なるほど。そうみたいですね。大事だ。おう。エントランス開かない。鍵穴も見つからない。あ、そもそも開くようにできていないという感じだ。おー。開いたとして外には月しかない。ここはどこなんだ？あ、これで話題を入手することができるんだ。満月。普段見る月よりも数倍大きく見える。まあ、じゃあ近いんでしょうね、月に。そうですね。なんか月に近い宇宙空間かどっかにあるのかなっていう感じだけど、まあそういうわけじゃなくてやっぱ異次元とかなのかなという気がしますね。でもドアは暗い。ドアの向こうから人の気配がする。え？あ、こっちは絵画なんだ。一気に闇を感じますね。そうですね。顔の描かれた三日月の絵、右の余白が気になるけど、そういうものなのかな？ああ、メタ読みするとそこに何かしらを設置したら開くんじゃないかな。バイオハザード的鍵。開かない。内側から鍵がかかってる？外に誰かいますか？入ってます。なるべく急いでいますから、待ってください。あ、もしかして、あなた新しい人ですか？誰？あ、質問できる。話題がいっぱいだ。いっぱい聞ける。セネズと言います。事情があって、ここから出られないんです。広い場所が怖いというか、外を見ましたか？月以外何もないでしょ。闇というより、無に近い。それでこの部屋にいて、やましい理由があるとかでは、ないです。まあでも、闇って、何があるかわからないから怖いんですよね。そうですね。でも闇じゃなくて無ってことは何もないんですよ。だから、ないっていうのもそれはそれで恐ろしいことじゃないですか。なぜないんだっていう。やっぱ、現実にはたくさんの人もいて、物もあって、自然があってってしているのに、外には月しかないっていう。で、闇すらない無であるっていうのは、やっぱゾッとするところはあるでしょうね。私ですか？話せるようなことは何もないですよ。ここに来るまでは、町の外れの屋敷で住み込みの管理人をしていました。屋敷の持ち主が言うには、どんなに隙間を塞いだり、セキュリティを強化しても、人が住んでいない限り、どこからか狡猾な獣が入り込んで家を荒らしてしまうそうです。獣の名前は聞かないままでしたが、きっとその獣には生活の気配がわかるのでしょうね。その屋敷でストーブの前で本を読んだり、植物を眺めたりして過ごしていたんです。それが私です。獣？もしかして違う、まあ確かにスパイク王国の件についてもそうだけど、違う世界から来てる人なのかな。なんかそういう、そうです。もしくは、依頼者から、獣というふうに表現されてるだけで、実際には違う実態があるのかもしれないですね。その獣と呼ばれている何かが。
まあ、怪物の類なのかもしれないし、そうですね、人類とか異種族とかそういう表現なのかもしれない。ただそれを事細かにセズネさんに言うと、引き受けてくれなくなったり、何かしら問題になるからごまかしてるのか、何なのかっていうところ、まだ今のところ謎ですね。はい。なんか、かなり理想の生活だという、そうなんですか皆さん。いや、まあでも、だって、喧騒に追われることなくですよ。本を読む時間があるって、今の現代人にとってすごく、捻出するのが難しい時間だと思うんですよね。そうですね。だってやっぱ、自然に触れるというのも、はい、やっぱ植物ってね、勝手に育つって言うけど、勝手に育たないので、手入れしなきゃいけないやつに関しては。雑草くんたちはすごい強いですけど、だからそういうふうに植物をきちんと育てる手間をかけることができるだけの余裕、心にも、生活的にも物理的にも余裕があるというのは、確かに、世話しない社会を生きている身からすると確かに羨ましいなって、ね、思いますね。実際やってみると刺激がないって、ね、わがままな贅沢な悩みが出てくるかもしれないですけど。なるほど。王様ですよね。あんまり話したことはないです。でも、きっと優しい人だという気がします。私はこんな感じなので、話を聞いている人を不快にしてしまうのですが、それはね、不快になる側がちょっとおかしいと思うよ。そうですね。それは大丈夫だよ。安心して。王様は辛抱強く話を聞いてくれました。気を使わせてしまって申し訳ないです。でもね、確かに自分が気を使われたら私もこういうふうに言っちゃうんですけど、気を使うって相手への誠意なので、気を使わせてしまったことを 100% 申し訳ないと思う必要っていうのはあんまりないと思うんですよね。そうですね。気を使いたいと思わせるだけの何かがあなたにあるんですよ。っていうところはね、だからあなたに価値があるんだよっていうところはやっぱちょっと感じていただきたいかな。なんかやっぱ自信がないのかなって思うんですよ。やっぱ表に出てこれないっていうことなのかもしれないので、その無が怖いというのもあるけれども、だからこそお屋敷の中に一人でこもるっていうことをできてしまっていたのかもしれないですよね。そうですね。男の人ですよね。正直、少し怖いです。被害妄想だとは思いますが、あの人と話していると、何かを追求されているというか、責められている気がしてくるんです。優秀な人が持っている残酷さみたいなものを感じます。何かしら、でも、きっと私のせいだ。多分ね、隠されてることがある。何かしら秘密を抱えてるように見えるじゃないですか、セズネさんが。実際姿がわからないので。だから、多分歴史家って研究家じゃないですか。そうですね。探求者ですよね。なので、そう。なので、デリカシーがない言い方をしてる可能性もあるので、そうなるとまたちょっと話が変わるんですけれど、やっぱちょっと追求したいというか、ね、掘り葉掘り聞いてしまう差がではあるのかもしれないですね。ただただやっぱ男の人っていうところは、だからやっぱここにもやっぱちょっと感じますよね。漠然とした男性の恐怖とか、学歴とか知力とか、そういうものに対するコンプレックスとかを感じる。なんかそういう描き方をされてるキャラクターなのかもしれないですね、つづねさんは。そうですね。ガラスパンさんですか。あの人は、私の次に入ってきました。あれ？ってことは、ツエネズさんは1000年以上いるってことですかね。そうですよね。ずっと。いるみたいですよね。今のところ一番古いですね。ラテラという方が心の支えになっていたみたいです。なるほど。ラテラさんへの献杯ですね。
あれは。結構仲が良かったみたいでした。それが突然いなくなってしまったそうで、それからはいろいろとあったのですが、今は楽しそうに振る舞っていますね。なんか、心がちょっと壊れてしまってる可能性はありますよね。それは大切な人をこんな空間で見失ってしまったら、辛いですよね。ってことは、ここからでも、今重大なことが分かりましたね。ここから脱出できたやつがいる。まあ脱出というか消えただけなのかもしれないですけど、だから順番的に言うと、ツエネズさんが入ってきて、ガラスパンさんとラテラさんっていう人が入ってきて、それからまあ、ラテラさんが消えたのがどのタイミングかわかんないけど、まあしばらくして R スパイク王様が入ってきて、最後にセロニカさんがまあ最近入ってきて、そして主人公が来たっていう順番ですよ。ってことですけど、ただその、脱出できたのか、ここに来る前の段階でラテラさんを見失ってしまい、いなくなったラテラどこなんだって言って探していたら、このムーンパレスに迷い込んでしまったという可能性。なので、ここから出た、ここに一緒に来たのか、ここでラテラさんと出会い、意気投合したけれどラテラさんがいなくなってしまったのか、一緒に来てラテラさんが消えてしまったのかによって、またちょっと、なんでしょうね。ここの扱いが変わるのかなと思いました。いや、でも、ちょっとガラスパンさんに聞くの、これ、禁句かもしれないので、ちょっと慎重になった方が良さそうですね。はい、だいぶ心のしんどいところで、今、こう、軽く、ちょっと、ひょうひょうと振る舞って見せて、おちゃらけて振る舞って見せているので、もしかすると、すごい何かしら、こう、なんか刺さる言葉なのかもしれないですね。ケーキ、ありません。でもね、ありませんって断言できるっていうことは、何かを知っているのかな。まあ、ツェレズさんがなんか一番詳しそうですね。このまでの経緯を考えると。だって、一番歴が長いし、まあ、ある程度なんか探索してここに閉じこもってるのかもしれないですよね。かもしれない。外、何もないですよね。外には出られないみたいですが、その方がいいと思います。虚空に落ちてしまったらと思うと。ゾッとします。すごくやっぱ、ちょっと臆病というか怖がりというか、繊細で、もしかすると何かしらいろいろなトラウマを抱えていらっしゃる可能性はありますね。そうですね。月。とても怖いです。あまり好きな話はしたくないです。なんか恐怖の象徴になってるのか、もう。もしかすると獣って狼男だったりしませんか？どうなんだろう。なるほど。月っていうのがそこから絡んでくるのかな。そうですね。月が絡んでいるのであればですけれど。まあでも狼男が言われていたのは中世ぐらいですかね。ヨーロッパ的に。魔女狩りとかあの辺あたりです。そうですね。まあ伝説として出てきたのはそれぐらいの時代だから、まあそれよりも前にいた可能性はあるけど、来た可能性はあるけど。ですね。で、実際に、その辺で、狼男症候群的な感じで、奮発してたんですけれど、あれ、正体は確かライ麦パンか何かだったんですよね。なるほど、なるほど。それが、なんかそんなんだったと思うんですよ。でも、昔の当時の人はその理由がわからないから、狼男とか、見入られてしまった、疲れたってなっちゃうっていう。まあ、科学が発展していない時代特有の迷信ですけれど、まあ実際だから確かライ麦パンのせいだったとかいう
ライ麦パンだったなんかそんな話を聞いたことがあるので、まあ、あれですけど。ドリンクバーですか？すみません。あまり使ったことがないもので。出たくないってことでしょうからね、多分。うん出たいけど出られないこの中からっていうことだから。もう今、そうだ、オリズルラン育ててらっしゃる方いらっしゃいますけど、この方、その中で植物とか育ててるのかな。でもそういう話題一切出ないから、植物とかはやっぱないのかもしれないですね。まあ、もしかしたらなんかだいぶちょっと隠されてるシークレットワードみたいな感じで見つかるのかもしれないですけど、まあ、とりあえず今あるものの質問をしていって話題を引き出していきますかね。その、コーヒーとかですかね。ごまかしてるのか、何なのか、どうなんだろうな。まあ、あんまり飲み物飲まないっていうことですから、まあ、記憶がもうあんまりないのかもしれないですね。そうですね。だいぶ長くこもっている可能性はあるからな。外にある絵ですか？正直、あまり覚えていないです。余白が気になりますよね。やっぱそこがまあ、なんか通じるところありませんか？この絵の右側の余白と、セゼネさんが言っている、月以外何もない無の空間っていう、なんとなくちょっとリンクしてるようにも見えますね。思えるな。はい。私は店員ではないですよ。わかりません。でもフル株だからやっぱり店員みたいに扱われることが多いのかな。最初からいるって言われたから、じゃあ、セゼネさんに聞いてみるかっていう感じの、理論、なんかそういうつながりはあるかもしれないですね。ムーンパレスです。別に名前を知りたいわけではないですよね。ごめんなさい。どう説明すればいいのでしょう。異空間というか、普通じゃないところです。地球の常識が通用するとは思わない方がいいかも。なんかもうちょっといろいろ知ってるような気はしますけど、やっぱだいぶ怯えていらっしゃるので、ちょっとずつ長い時間をかけてコミュニケーション取っていくべきですよね。現実にいらっしゃる場合はですけど。そうですね。そして一通り回ったので退屈してきた。脱出のめどもない。他の人たちは私よりずっと前からいるんだよな。暇じゃないのかな。暇じゃないを入手できた。記録しておこう。そうですね。記録大事。そして何もないんです。やっぱり変化はないんですね。で、そうですね。いろんなちょっと待って方に聞いて。違うか。そしてじゃあ、まあ、引き続き風花さん読んでもらっても大丈夫ですか？大丈夫です。読みますよ。はい。じゃあまあ、ちょっと柔らかめの話題からいくか。まあ、暇かと言われたら暇ですね。なんとなく現状は理解してきました。少なくとも簡単にここから出られるわけではなさそうです。会話と飲み物を飲むくらいしかやることがありませんね。これからも暇なんでしょうね。みんなで TRPG でも作ってやりますか？いいアイディアですね。やっぱだいぶ現代寄りですよね、セロニカさん。そうですね。多分ここ2、30年以内の人ですよね。おそらく我々の時代的に。現代と同じ世界だったらだけど。はい。TRPG っていう似たような概念自体は昔からボードゲームはありましたけど、TRPG って故障するようになってるのは多分近年なので、そうですよね。
だから時代的にも未来からの可能性はあるけど、まあかなり我々と近い時代から来た人ですよね、おそらく。うん。ああ、永遠のファミレスじゃなくて、永遠の図書館ならよかったのですが、もちろん、普通の本がある図書館ですよ。ランダムに生成された文字列などではなく、人が書いた本です。いやー、暇ですね。いや、多分、まあ、本の虫っていう感じの方だったんだろうから、やっぱ、だからこそ、他の方に根掘り葉掘り聞いて情報を得たいっていう、てか、それしかすることがないっていう苦しみから、ちょっとね、セズネさんとかを怖がらせてしまったのかもしれないですね。でもすでに生成 AI が出てきてる世界から来てる可能性もあるのか。そうですね。さっきのも、可能性的にはありえますよね。ランダム文字列。ランダム文字列。セズネさんの扉のそばにある絵画ですよね。三日月が書いてある。なんだか思わせぶりですよね。絵に隠された仕掛けを解いたら隠し部屋が出てくるみたいな。絵画の裏も気になったので外してみたのですが、なんと何もありませんでした。まあ、そううまくはできていませんよね。好きな飲み物は聞きましたもんね。そうですね。月の涙って言っておられたと思うので。ああ、あの月ですよね。常に満月ですよね。ということは、月からムーンパレスを挟んだ後ろには太陽。何か光源があるのでしょうか。恒星だとしたら、あの明るさでは済まない気がします。そもそも星ではない人工物で、例えば僕たちを監視しているとか。まあ、何を言おうと、検証のしようがないですね。ああ、そうだ。大したことではないのですが、ここにやってきた夜も満月でした。いや、大したことだよ。そう。主人公もね、満月が満月で美しいからっていうとこだったので、そうですね。もしかすると、満月になると開く、というのかもしれないね。で、ムーンパレスのあれに入った時、1名様ですよねっていう店員さんが出ていらしたと思うんですけど、はい。エプロンにこの三日月のバッジがついてたじゃないですか。はいはいはい。なんなんだろうな。どう繋がっていくんだろう。だいぶすごいワクワクしますね。はい。面白いな。ミステリー系ですね、ストーリーは本当に。まあ、ファンタジーミステリーという感じですよね。ああ、そういえば、まだ話していませんでしたね。夜中です。家で本を読んでいました。ふと窓を見やると、満月でした。そこで思ったんです。こんな月夜は、ファミレスにでも行ってみようかなって。普段は外食はあまりしないんですけどね。深夜営業をしている近所のファミレスを調べて徒歩で向かいました。ここと同じ、ムーンパレスという名前の店です。現実に存在したの？まあ、実際主人公もそういう流れで入ってきてますよね。でもそうですよね。やっぱり繋がるところがやっぱりあるってことなのかな。ってことかな。そこで店員さんにメニューを注文して待っていたら、気がついたらここにいました。あなたも似たような感じですか？なるほど。へえ。外。月はありますが、それ以外の星は見当たりませんね。宇宙空間というわけでもなさそうです。
異空間なんですかね。異空間だとして、そもそも異空間って何なんですかね。常識に基づいて考えるべきではないのでしょうが、つい、いろいろと答えを見出そうとしてしまいます。まあそうですね。何事にも答えがなきゃいけないっていうわけではないんですけど、うん。それを答えを求める姿勢自体が悪なわけではないので、そうですね。やはりこう研究家気質なんだなっていうところはいますでね。すよね。えないんじゃないですか？飲み物以外はなさそうですし。突然どうしたんですか？いや、だってケーキのポスターあったじゃん。あ、え、もしか、ポスター見てないのかな？でもその可能性あるってこと？ちょっと後でガラスパンダさんの話も聞いてみましょう。引きこもっている方ですね。まあ事実だろうけど、もうちょっと言い方ないかな。正直なところ、彼女はなんだか怪しいですね。まあ、隠してるって思いたい気持ちはわかるけど、あんまり言わない方がいいと思うよ。そうですね。部屋をかたくなに出ないなんて、何か理由があるのではないですか？例えば、自分の姿や部屋を見られると都合が悪いとか、ともかく、彼女は何かを知っている気がします。怪しすぎて怪しくないなんてことがあるのは推理小説くらいでしょ。なるほど。こんな感じで多分、わかるツエネズさんを質問したんでしょうね、きっと。でしょうね。いや、まあね、なんかこう、普通に見えるけど実際は混乱しておられるところもあるでしょうからね、セロニカさんも。そうですね。だから多分、知りたくて聞いているっていうのもあるんでしょうけれど、なんか、人間のいさかいの出所を見てる気持ちになります。こうやってすれ違いで、お互いに埋められずというか、お互いに埋められないから片方が大きく踏み込んでしまって、良くないところを踏んでしまったっていう感じをなのかな。覚えなくもない。なんというか、お酒ばかり飲んでいる人ですよね。享楽主義者らしく振る舞っていますが、寂しそうにも見えます。彼女は僕にムーンパレスから永遠に出られないと言いました。果たして本当にそうでしょうか？数千年も数億年も永遠ではありません。もちろん、彼女も初めからそう考えていたわけではないでしょうが、僕はここから抜け出す方法を模索するのは無駄ではないと思いますね。ただ、そうですね。正しいですよね。数千年と数億年って、やっぱ数億年っていう、一応遊びはあるけど、終わりがあるじゃないですか。はいはい。永遠っていうと一気になくなるのは、確かに言ってることは、そうだなとは思って。なんかいろんな価値観の方が集ってるから、同じ事象についていろんな方から意見を聞けるっていう感じがしてすごい面白いですね。はい。じゃあ、いよいよ首を刺したことについて怒るかもしれんけど聞いてみますか。はい。ガラスパンさんから聞いたんですね。彼女がここでは死ぬこともできないと教えてくれたんです。周囲の状況からして常識が通用するような場所ではないことは分かりました。異常な状況では正気と狂気は逆転します。だから怖くはありましたが、確かめてみようとしたんです。それでペンを首めがけて突き刺そうとしたのですが、ふっと力が抜けて、あと少しのところで腕が止まったんです。力を込めようとしてもダメでした。言葉にするのは難しいのですが、
それで、死ぬことができないという意味が分かりました。驚異的な再生力を得るとか、死んでも生き返るとかではないんです。強制的なルールとして死が禁じられている。そんな感覚でした。別に死のうとしていたわけではないので、そこは安心しましたよ。なるやっぱほど。実験したんだ。うん。そっか。まあでも、それでもやっぱ錯乱はしてしまったっていうのはそうでしょうね。うん。やっぱびっくりして、やっぱうわーってなっちゃうっていうのは、まあそりゃそうですよね。実際にやっぱり、終わりがないっていうところが事実か本当かって、でやっぱ確かめてみないと気が済まないというか、やっぱ実感が湧かないっていうタイプうん。なのかな。そしてもうコメントで、ガラスパンさんが死ねないっていうことを説明できたということは試してみたのかなって書いてあって、ああ、確かにってなりました、今。うん。多分そうでしょうね。そうですよね。経緯からなんかルールブック考がある以上は、やっぱ、ラテラさんを追いかけていろいろ、もしかすると、こう、いろんな手段を試した可能性はありますね。まあ、ラテラさんがどうなってるかちょっとね、まだ分かってないのであれですけど。えて。うん。で、すごい示唆的じゃないです。脱出する方法が三日月のひっくり返ってるやつっていうのが。そうですね。おそらく、まあ、セーブデータのあれからも考察すると、絵にこれを書き込めばいいんじゃないかっていう気がしないでもないけど、でもそうですよね。そんなメタ的ですけど。うん。いや、でも、それで多分、パズルみたいにパチッとはめて満月になるみたいなうん。感じじゃないかなと思うんですが。ああ、まだわからないですね。僕たちはファミレスに閉じ込められていますが、外に出たとして、それで解決というわけにはいかないのは確かですね。それでは、暗闇に真っ逆さまです。もっと、そう、根本からひっくり返すような解決が必要な気がしますね。実は、これは仮想現実で、プログラムを停止するコードがあるとか、ワームホール発生装置で元の世界にワープするとか、言うだけなら何でもできてますからね。やっぱだいぶ新しい時代の方なのは間違いないですね。おそらく SF 小説とかも読んでる人なんでしょうね。でないとワームホールとかそういう発想にならないと思うので。早朝はドリンクバーが半額です。店員もいないのにそこどうやって計算していらっしゃる？じゃあ、キングに話をいろいろ聞いてみますか。はい。ゼーネズか。どうも関わりが少なくてな。我もあのものについてはよく知らないんだ。一つ言えるのは、死も争いもないムーンパレスに至ってさえ何か恐れ続けているということだな。きっと事情があるのだろう。偏差も大概にしておけよ。優しい。やっぱこれは器としては、やっぱこう、誰かをまとめるという、リーダーとしては大切なところですよね。踏み込むべきところか、そうじゃないかはきちんと考えるっていうのは大事なことですからね。ベロニカ、長髪の青年だな。貴公がやってくる少し前にムーンパレスに立ったようだが、あの者は貴公とは違い、王の前での振る舞い方を心得ていたぞ。貴公が慣れ慣れしすぎるというのはあるだろうな。遠慮せず、ここまで質問攻めにしてくるのは貴公だけだよ。それと、我のことを知っているという様子だった。我が名前を聞いて驚いていたぞ。あの者からなら、我についての話も聞けるかもしれないな。いや、聞いてきました。はい。聞きました。いや、面白いというか、まあ、そうですね。だから、あの方が、きちんと振る舞えたのは、まあ、名前を聞いて繋がったから、アルスパイクキングだって、でね、なったんでしょうけど、ね、いや、でも。あの者は我がここに立った時からいたな。今こそ落ち着いているが、当時が泣いたり叫んだり、相当に参っている様子だった。
どうやらあの者は一人でここに至ったわけではないらしい。かつてはラテラという女と共に過ごしていたそうだ。あ、女性なんだ。それが突然いなくなり、嘆き苦しんだ果てに、今のように振る舞うようになっていったな。あれは自分を守るための態度なのだろうな。じゃあ、ラテラさんと苦しい。苦しいですね。ラテラさん、ラテラさんと入れ違い二人でで、一緒に、来たんですね。スパイクさんが来たっていうことか。そうですね。多分もうラテラさんを失ってからの、ガラスパンさんを見てるので、多分ラテラさんのことは見てないってことででしょうかね。しょうね。そうですね。認識はないんでしょうね。ああ、でも、女性だってことはまあ知ってるから、まあ、それはガラスパン情報なのかな。ちょっとわかんないですけど。じゃないならもうちょっと、ラテラという女がいてなって言うと思うんですよ。だから、いたらしくてみたいな感じでちょっとぼかしてるというか、まあ、詳しくは知らないっ系とかていうことかな。だったので、だから目の前で消えたとかなら多分その話をすると思うので、まあ多分消えた後に来てかなっては思いましたけど。駅はない。張り紙を見たんだろう。ないぞ。諦めてるな。外には月しかないな。この建物と月だけが浮いている。そんな世界なのだろうな。店から出られないのだから外について考えてもな。まあ、玉座に座すのが仕事みたいなところもあるとは思うので、だから多分やってること変わらない可能性はありますね。まあそうですね。スパイクさんに関しては。大きな月だな。我の記憶違いかもしれんが、国で見た月とは別物に見える。月の表面がきれいしすぎる。月には踊り子の模様が見えるものであろう。気候の国ではカニに見えるそうだな。ガラスパンから聞いたぞ。でもこれ結構ヒントかも。本物の月じゃないってこと？そうだね。人工物で、なんか月に見える何かかもしれない。かもしれないですね。で、その月の模様については、だからもしかすると、スパイクさんが住んでる位置を地点を特定できるかもしれないですね。本当に、日本ではウサギに見えるみたいなことを言ってるけど、そのウサギの耳部分がそのカニのハサミに見えるっていうことで、カニに見えるって言ったりとか、で、あとはその、フランスではその女性の顔に見えるだとかで、その位置によってその太陽の光が月の表面に作る影が変わるので、世界によって月に何が見えるかが違うんですよ。踊り子って、ちょっと踊り子については探してみよう。後で。ちょっと後で。でも多分なんかね、多分必要な情報なら出てくるんでしょうけどね、また作中で。か。あまり他人に話したくない事情があるんだが、そうなの？まあ端的に言えば、あるものに逃がされたのだ。さっき言ってた歴史の話ですね。この話はこれで終わりだ。やっぱ多分、まあ中心から、あなた様をお逃げくださいって言われて、やっぱそう言われたらね、生きるしかなくなるんですよね。自分が死んだら、逃がしてくれたあいつに顔向けができないから、どんなに苦しくても辛くても、何もできなくても、もうここでただただ静かに座っているだけでも、報いとなるっていう考えをしておられるのかもしれないですね。まあでもそういうふうに聞いたらやっぱ歴史に残っていたような建設的な併合じゃなくて、やっぱ植民地的に侵略されたのが正しそうですね。今調べてみたんですけど、月がダンサーに見える地域は、中東、サウジアラビア、カザフスタン。やっぱりそちらか。そうなんだ。で、カニに見えるのは、イタリア、スペインなどの南ヨーロッパ。だから主人公ってヨーロッパ人なんじゃないですか、もしかして。いや、違うかもしれないですよ。ガラスパンさんと同じ地点から主人公が来たとは限らないので、ガラスパンさんが、ガラスパンさんがそっか、イタリア、スペイン系からの可能性があるってことか。なるほど。まあ、
まあ同じところから主人公も来たねっていう示唆なのかもしれないし、うんうんうん。逆に、まあでもまあ少なくともガラスパンさんはもともとそのスペイン、イタリアうん方面にいらっしゃった方っていうことはあるかな。そうですね。まあ、このスパイクさんはイメージ通り、サウジとか、まあ、エジプト、中東のあたりっていうことですね。おそらくアフリカの、北アフリカから、まあ、中東地域の出身っていうことですね。うん。ナノフルクトさん、コンカラスです。来ていただいてありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとミステリー、なんか、イザシよりもすごいミステリー色が強いファンタジーゲームをやっております。はい。この謎のムーンパレスから今どうやって脱出できるのかを考えてます。うん我は脱出の方法は知らないぞ。考えたところでどうにかなるものではない。無理にとは言わんが、宿命として受け入れるのが楽だと思うぞ。やがて出られたら行幸だとでも考えてな。もう受け入れろっていう感じになってしまってる。なんか、王の器、まあ、そういうなんか権威主義は嫌いっていうことを前提の上で聞いていただきたいんですけど、はい。やっぱ王だから、王に生まれた定めだから、こう、宿命だからみたいな感じで、やっぱこう、帝王学的に育ってきてるから、こう、なんかこう、受け止める側というか、そういう心持ちが、スパイクさんには終わりということなのかもしれないですね。リンクバー好きな飲み物、決めがたいな。そうだな、大地のスープは気に入っているぞ。飲むたびに新たな発見がある。あの複雑さは面白い。飲むために発見がある。まあでも、材料、たくさんの材料を使って煮込んで作っているのであれば、だからちょっと、なんか、今日は玉ねぎっぽい味が強いかもとか、あれ今日はなんかキャロットっぽいなとか、もしかしたらそういうことはあるのかな。かもしれないですね。顔のある三日月の絵画だな。美術に造形は深くはないが、あれには妙に惹かれるな。木が動き出しそうな気がして見つめてしまうのだ。もちろん動いたことは一度もないが、もしかして動かせるのあれ。可能性出てきた。それかその反転してる月を置いたら、ふーってお互いが動いて、パチッとこうパズルみたいにはまり合うみたいな可能性は、そうだな。我もかつては退屈に悩まされていたが、案外工夫次第でどうにでもなるものだ。我はここしばらく散歩をして過ごしている。目を閉じ、森へ続く小径を歩いていると想像するのだ。そして一歩一歩足裏の土の感触を想像する。はじめは難しいかもしれんが、慣れると現実との見分けがつかないほど鮮明になっていく。そうなればもう自由だ。好きに森を歩き回れる。どうだ？気候もやってみるといい。まあ、こうは言ったものの、別に一人で時間を潰す必要はないのだぞ。幸い、気候は一人ではない。ムーンパレスの住民たちと絶えない会話に興じるのも悪くないだろう。雑談しよう。いや、雑談すでにしてるが。だから、はい。やっぱ、なんだかんだ、なんでしょうね。王への態度がなってないっていう割には、こう、なんだろう、面白いじゃんみたいな感じの、なんかよくある、あれですよね。お前ぐらいだよ、俺にそんな態度取るのとか、あるかもしれないですけど、でもやっぱね、もうここに来て、で、かつて王だったって過去形で言ってるから、多分スパイクさん的にも、分かってるんでしょうね。だからこそ対等に接してくれる、だからセロニカさんが、当時の、王である自分のことを知ってて、敬ってくれると、それの時代を思い出して、なんか心がもしかしたら温かくなるかもしれないけど、結局もうそれが今手元に何も残っていない。あるものが逃がしてくれたっていう、その人が無事かどうかもわからない。ほぼほぼ生存は絶望的なまでに、それでもあなた様は生きてくださいと逃がされているのであれば、もう相当の絶望を持っているはずなので、目を閉じている理由も分かりましたね。ただの糸目キャラとかじゃなくて、目を伏せていろいろ考えていらっしゃるっていう。ことなんでしょうね。まあこういう文学的な境地にたどり着いたというか。で、ムーンパレスの人たちってまあ不老不死みたいなんで、まあおそらくお腹も減らないんだと思いますね。はい。やっぱ食べるっ
、人間のすごく大事な行為なので、そうですね。寝る、食べるはすごく大事な欲求なので、ああ、睡眠をしな食欲くていいっがないってことていうのは、なのか。もしかすると、ベッドがあるようには見えないですし、机に突っ伏して寝ようと思えば寝られるんでしょうけれど、だからその食べるという行為ができない。飲むはまあギリギリ、なんでしょうね、口からの経口摂取にはなるので、あれですけど、まあ、だからこそペンギンソーダのちょっと肉っぽい、なんかちょっとは、例えば、おそらくは多分ね、ワイン系の、赤身が出してるような肉感だと思うんですが、それを感じることで多少食欲が満たされるみたいな。現代でもその炭酸水飲んで、多少ちょっとお腹を膨らませるっていう、だいぶギリギリのね、綱渡りをしている方とかも聞いたりしますけど、適度に食べて適度に運動してくださいね。私が言えた口じゃないんですが。はい。はい、雑談しましょう。さて、何を話そうか。我が国ホースプーンについてはどうだ？ホースプーンは南北を険しい山々に挟まれた谷間に位置する国だ。そして西にはグステン公国、東には東スルトミアと2つの大国に挟まれていた。二国の関係は良好なものではなかったな。いつ争いが始まってもおかしくはない。そして来るべき戦いを見据えると、我が国は両国にとって地理的に重要な拠点になり得た。それゆえ、我が国は張り詰めた糸の上を歩くような立ち振る舞いを求められたのだ。水面下では二国間の交易を中継ぎして利益も得たり、甘い汁も吸っていたのだがな。なんかすごい。それは正しい。それは別別にいいんじゃないですか。武器承認してたらちょっと別なんですけど、できる限り二国間の交易中継ぎしてるってことは、だから平和のために立ち回っていたとも考えられるので、そうですね。あとグルテン広告ってあれ、なんか聞いた、なんかそんな系の、あれなんだったっけな。もう覚えてない、思い出せないけど、なんか、あと、聖なんとかっていうのもやっぱちょっと、聖なんとかって言ってると大体キリスト教圏ですよね。こっちら辺だと。こっちら辺とかこの世界だと。でも一応地球で出てるからもしかしたらあるのかもしれないですけど。で、やっぱ、ね、強国の間に挟まれてる国がそういう目に遭う。だからこそ、中継ぎ、どちらにどちらにも対等に接するっていう、だからスイスみたいな、でもスイスはそれでも武器承認はしてるからなってとこではありますけど、そうとかっていうよりも、この方中東出身みたいなので、今のね、時勢にもあれですけど、今で言うと、クウェートとか、そのレバノンとかヨルダンとか、あの辺のね、大国が争う中で微妙な立ち回りを今求められてて、結構ひどい目にも遭ってる国々が思い出されますよね。そうですね。やっぱ、争いに参戦せずに、そういうふうに中継ぎするとかっていうところでの立ち回りを考えたっていうのは、やっぱ単純にどっちかとの、なんでしょうね。だから、ディール、ね、どっかの、マガキングが大好きなディールっていうあれがね、あるけど、ディールして高い報酬を得るとともに、どちらかの国に味方する。で、そのために、それの対価として守ってもらうとかっていうような契約を交わすことも、できなくはなかったと思うんですけど、それをしなかったってことですよねっていう、それすごく大事なことというか、そうですね。自国民を守るにはどうすればいいかっていうふうに考えて、だからといって他国の民のことを侵略してなんでしょうね、勝ち残ればいいってわけでも、小さい国とも言ってたからっていうのもありますけど、なんかやっぱ、ね。存続のためには必死だったのだ。そして我らは利益に目がくらみ、一線を越えてしまった。グステンから賄賂をもらった我が国の証人の一人が、スルトミアからグルステンへ引き渡す荷物を秘密裏に廃棄したのだ。別に重要な荷物ではなかった。しかし火種としては十分すぎた。きっかけさえあれば、後からは何とでも言える。
グステンは我が国とスルトミアが裏で結託しグステンを貶めようと企てているとしてグステンにとっての自衛の戦争を起こしたのだ。それは自衛ではないな。侵略戦争。自由ではない。フォースプーンが戦地となりもうめちゃくちゃだった。あれは間もなく我はムーンパレスに至った。その後のことは知らない。なんというか、教訓めいているだろ？雑談らしくなかったな。いや、大切な話をありがとうございます。うん。いや、高貴な暗殺。まさかですよ。はいまさかまた今の時代っていうか、今の時勢にまた沿ったゲームをチョイスするという、最強のゲームセレクト能力を持つスカーレッターですけど、やっぱ、でもやっぱ賄賂をもらった商人がって言って、やっぱね、私服を肥やそうとするとそういうことするんですよ。で、あと、やっぱきっかけなんていくらでもできるって言ってるのは、聞いてるか高市さんやってなるでしょ、本当に。他の国もそうですけどね、聞いてるかネタニヤフ、聞いてるかトランプみたいな。聞いてるか小泉。マジ、ミサイルは首相官邸と小泉邸に置けっていう話ですよ。熊本と静岡から横須賀とかから引き上げてください、マジで。自分のとこに置け。マジで、本当に。だから、だからやっぱ一線を越えてしまったって言ってるけど、でも自分の国の商人がやったことでも、やっぱ自分たちが間違ったって言って、責任を負ってるところはやっぱちょっと、姿勢者としての、器なんでしょうね。連帯責任じゃないですけど、やっぱ我が国のっていう、王なので民は所有物というか、価値ある大切なものですか、財産ですからね。いい意味での。その琉球とかね、植民地主義を当然思い起こすと思うんですけど、ただね、侵略はした方が悪いのでね。それはね、それはそうですよね。本来は責任を感じることではないと思いますけどね。そうですね。結局、その2つの大国の争いに、買収された一人の商人のせいで巻き込まれてしまったっていうだけではないですけどね。やっぱ、結局どっちも相手の国を貶めたいし、勝ちたかった。だから、本当はフォースプーンのことはね、どっちの国もどうでもいいんですよね。だから結局、中継地点というか足がかりにしたい、補給地点にしたいっていう意味で、だから同盟を結びたいっていうより、やっぱ植民地化だと思うので、本当だから沖縄とかがたどらせてしまった経緯にはやっぱ近いで、フォースプーンが戦地になってって言ってた。そうですね。ただ存続のためと言ってるので、そうですね、庶民を最優先にして考えてたわけではないかもしれないですね。そこ難しいですよね。容認してるわけではないんですが、国はね、民のためにやるって私ずっと言ってますけど、だから民のためにどうするかっていう風になってくると、今庶民にどうこうじゃなくて、攻め入られないように、外交に気を揉むしかなかったとか、いや、いろいろ、だから最優先事項が庶民だったかと言われると、そうじゃないかも。結果的に守れるからっていう、ところはあったのかもしれないですね。ほら、オリンピック需要で震災の被害の復興もお金がね、儲かるから進むってわけわかんないこと言ってた人がいましたけど、ちょっとやっぱそんな感じではあるから、それが正解かと言われると、やっぱ、ってとこですよね。はい。我が国には王に代々受け継がれている秘宝があってな。それは金属製の小さな箱で、中を見ることは王にのみ許されていた。我が王位を継承した際にもその箱を受け取ったのだが、その晩、一人になった機会に箱を開けてみると、中身は空だった。慌てて箱を調べると、蓋の裏側に小さい文字で文書が彫られていた。我が血を引く王たちへ、この箱の中身は何者にも知られてはならない。決して絶やさず次の王へ引き継がせよ。秘密は国を守ってくれる。とのことだった。我はなぜ箱が空だったのか、2つのケースを考えた。
一つは、もともと箱の中には重要な宝が機密や入っていた場合。継承を繰り返す中で、いつかの王が中身を紛失したが、誰にも言えずに我まで続いた。もう一つが、そもそも箱には初めから何も入っていなかった場合。箱の発案者は王だけが知っている秘密があるという情報が国を守る力になると思っていた。前者なら失敗しているし、後者でも失敗している。ホースブーンは滅んだ。それでも当時は後者の場合を考慮して箱を守り通そうとしていたよ。おー、打敵だな。なんかはい。ですね。まあ、やっぱちょっと、やっぱパンドラの箱ですね。パンドラの箱とかについては、女性蔑視がすごいので嫌いなんですけど、メデューサとかね。やっぱね、だいぶね、平和の民の女神でも平気でやっちゃうので、自分のためにね、いろいろやっちゃうので、まあ、アテナとかもそうですけど、でもパンドラの箱とかまさしくそうか。メデューサ系は多分アテナの呪いなので。本物ですか？あれが本物の R スパイクかどうかということか？やはりキコは無礼だな。この状況でわざわざ嘘をつく必要はないだろう。しかし証明のしようもないな。本人しか知らないようなことを話したとしても、キコには判断がつかないだろう。まあ話してみるか。そうだな。我が女であることは知らなかっただろう。ちょっと待って。これはね、また我々やらかしましたね。王というだけでジェンダリングしましたね。そうですね。やっちゃったな。やっちゃったな。やっちゃったな。やはり人は見た目では何もわからないということですね。ないですね。まあそのような反応になるだろうな。そもそも我が男だと考えられていたことも知らないだろうからな。せっかくだ、貴公に歴史の特別な授業をしてやろう。トースプーンの王位継承の条件は単純だ。それは王家の血を引く男児であること、そして摘出子であることだ。やっぱり男児が条件なんですね。まあ他国とそう変わらない一般的なものだな。継承者がいないという事態はそうそう起こるものではない。しかし我が生まれた頃は致命的な熱病が流行っていてな。王家の者たちもコロコロと死んでいったのだ。我を産んで衰弱していた母君はもちろん、父君や親類も死んだ。やがて王位継承の候補者たちも死んでいき、幸か不幸か王の家の血を引くのは我だけになった。だが先ほど話した通り、女は継承権を持っていない。それから話が早かったな。王政を維持したい者たちによって我は男として、旧姓の神王として表舞台に立たされたのだ。要は傀儡だな。これは厳重に秘匿された情報のはずだ。記録としても残っていないだろう。だからこそ確かめようがないのだが、どうだ、我が王だと信じる気になったか？なるほど。はい、日本の天皇制と同じこと起こってますね。そうですね。いや、天皇制には皇室自体を撤廃しろって言ってるのであれなんですけど、ただ、女は天皇にできないって言ってるのはムカつくんですよ。それは違う。天皇自体をなくせっていうことは変わらないんですけど、でも女性天皇は無理ですよねっていうのにはちょっとふざけるなと。女性でも天皇になれるって言えってやっぱなるので、ですね。きあみさんおやすみなさい。おやすみなさいませ。そうだ、我が言ったのだからな。そんなに疑っているのか？まあ、本当に申し訳ないです。王という代名詞だけで、代名詞というかその肩書きだけで、男性だと思い込んだ我々のやっぱそのジェンダリング、やっぱよろしくないですね。確かに。ちょっと本当にちょっと反省しました。これ都市会の時も思いましたよね。勝手にジェンダリングしてたなって言って、うわーって言ってましたもんね、我々。まあでも本当にこのゲーム本当にね、意図的にやっぱり性別を分かりにくくというか、なんていうかね、ジェンダーニュートラルに書いてると思うんですよね。私たちだってセロニカさんに関しても初見で女性なのかなと思って、まあでも男性だったわけですけど、でもどちらでもまああり得る外見というか話し方というか性格だったので、はい。でもわざとやってると思いますよね。やっぱ性別関係ないんだなっていう。
自分がどうありたいかを決めるためには必要ですけれど、うんうん。ただそれは自分自身にだけに関係あるのであって、周囲にとって性別って関係ないですよ。その方がその方であることが重要なので、そうですね。そう、だからその方が、その方を尊厳ある一生命として、うん。接するっていうことが大前提なので、別に男とか女とか、他の、グラデーションあるたくさんのジェンダー、どれであっても、あなたはあなたですよねっていう。だからそれこそ、さっきの王は王、スパイクさんですし、セロニカさんはセロニカさんですし、ガラスパンさんもガラスパンさんですし、チェズネさんもチェズネさん。で、主人公も主人公。それでいいんですよね。関係ない。なのでちょっと私も声低めの声でセロニカさん当てたんですけど、どちらでもね、いいということですよね。どんな声しててもいいですし、そうって思います。ちょっと本当に、めっちゃ反省させられました、マジで。スパイクさんの件めっちゃ申し訳ない、本当に。いやでも別にどちらであってもね、王であることには変わりないので。そうそう、それは変わりないので。うん。叙述トリックとかって言っちゃえばそれで終わりかもしれないですけど、叙述トリックとかじゃなくて問題提起として捉えてほしいですよね。そうですね。もともとは海外のゲームをローカライズしていただいてるみたいなので、このゲームは。やっぱそこちゃんと、叙述トリックすげえじゃなくて、我々に問題提起をされている。さあ、ミスジェンダリングした君たち、どんな気持ちだっていうところをやっぱ投げかけられてるっていうことはやっぱちょっと、覚えていかないと、覚えるというか、やっぱ刻み込んでいかないと、今までのやっぱそういう社会、男女二元論的な社会だし、王は男である。で、女性だったらクイーンであるっていう、それにやっぱ振り回されてきた、中で生きてきてる自分の中に潜んでいれば無自覚な何かっていうものをやっぱちょっと、今回また改めてね、刻みつけて、やっぱちょっとずつ、今すぐは直せないかもしれないけど、ちょっとずつね、こう変えていけたらいいなと思います。本当に、皆様をね、お付き合いくださると幸いです。頑張ります。はい。それはそれとして天皇制は差別の象徴だし、明治以降になってね、近代で勝手に作られたものなので解体すべきだと思います。はい。はい。それって本人が言っていたんですか？なるほど。そうだとすれば、王に子孫がいないのも合点がいきますね。身ごもった場合、男でないとバレてしまいますから。それはそうなんだけど、そんなことはないっていう男性を妊娠するので、はい。そうですね。実際男性が妊娠して産んだっていうケースが日本にもございます。YouTube で、見ていただければいいと思います。そう、体のせいとかそんなんじゃなくて、そんな話じゃないっていうところをやっぱちょっとね、そこは実感できるドキュメンタリーだったかなと思いますけど。そういう意味で言ってるのではないのはわかりますけどね。はい。もちろんね。しかし、そこまでして制度を維持したいものなんですかね。なんだか、グロテスクですね。あまり関係のない話ですが、王様が女性ということは、男は僕だけになるんですかね。ここに法則を見出そうとするのはさすがに考えすぎか。それなりに意外なことではありますが、重要なことではなさそうですね。そうですね。ムーンパレスに集まっている人々の共通点が見えたら、脱出への糸口もつかめるんじゃないかみたいなことで、法則性として今口に出したけど、重要そうじゃないねって言ったのが正しいと思うんですよ。性別が何であれ、あなたは一個人であるというところで関係ないって、何度も言ってますけど、だから、今、サロニカさんが、重要なことじゃないですよねって、言い捨ててくれたのが、やっぱこの作品がちゃんと提起して、差別表現と気づいて書いてないんじゃなくて、わざとそういうふうに伝えてきてくれてるものなんだなっていうのが分かって、ちょっと
嬉しいなと思いました。うん。こういう作品が大事ですよね。まあ、それ、書き方としてはね、その通りだと思います。ただ、セロニカさんの発言からすると、主人公も女性に見える可能性はありますね、今のところ。そうですね。表彰量的的にはには。そう見えてるのかもしれない。まあでも別に、まあ、うん。雑談構いませんが、あの、雑談ってもっと自然に始まるものではないんですか？いざ雑談しようなんて言われると、なんだか身構えてしまいますね。そうだな。サブドワーフって知ってますか？あえて訳すなら、前後もう、ものの前後関係が判断できないという症状です。例えば、僕の後ろ、窓の向こうに月が浮かんでますよね。あなたがサブドワーフなら、僕と月のどちらが自分の近くにあるのかわからないんです。それに直感に反するかもしれませんが、二つのものが重なっていて、後ろのものが前のものに遮られていても、前後関係が判断できないそうです。右と左を即座に判断できない左右門ほど有名ではありませんが、これがサブドワーフです。不思議ですよね。うん、というのは、僕が先ほど考えた造語なのですが、実在すると思いますか？雑談って難しいですね。やっぱなんかこう、議論をするのが好きっていうか、もうそういう風になんかこう知識を持って、はい。それを深めるために、極めるために議論をしてきたのが主なタイプの方なのかもしれないですね。そうですね。それはそれとして、ちょっと今、はい。そうです。もうっていうはい。のが、あの漢字自体がやっぱもうあれなので、そうですね。ちょっと、まあちょっと差別的なニュアンスがある言葉じゃないかなというふうにちょっと気になりましたね。まあ、実際に、原文どうなってんだろうな。実際にまあ左右症状がわからないという症状はあり得るっていうか、実際に確認はされているんですが、まあね、言い方的にね、っていうところかな。ナノクラフトさん、おやすみなさいませ。おやすみおやすみななさいまさいませ。せ。多分、セロニカさん的には、うん。そういうこともある、不思議って言ってるけど、もうっていう漢字を当てた時点で、うん。でも、だから、わざと、だから、セロニカさんの中にある無自覚な差別感情が原文でも出てて、それをちゃんと細やかに拾って、あの漢字をあえて当てたのか、うん。どうなんだろうな。ちょっとそこうは気になりん、ますね。そうですね。ここはちょっとちゃんと、うん。我々がきちんと指摘して、問題であるよっていうところをちょっと共有できておけば良いかなと思うので。はい。無で、奏無者の雑奏者か。談も気になるけど、まあ、高貴なる雑談をセロニカさんもできるっていうことなのかな。できるのかな。僕、幼少期の記憶がほとんどないんです。幼少期というか、学生時代の記憶もほぼないですね。過去を思い返すようなことをあんまりしたことがなくて。反芻しないから、どんどん忘れていくのでしょうね。前しか見ていない。というと、聞こえはいいですが、別に将来のことも何も考えてないんです。普段何を考えていたのか思い出そうとしているのですが、全く浮かびません。どうなんだろう。謎がたくさん。記憶を一部うん、喪失しちゃったってことなのかな。もしかしてムーンパレスえに来たとき。あうん。それがですよ、
トラウマなので、防衛本能で忘れてる可能性があるんですよ。うんうん。よほど辛い過去があったのかもしれない。だから、昔からこういうふうに探求者的な側面があって、で、うん。周囲に馴染めなくて、ちょっとひどいことをされたりだとか、仲間外れにされたりとかして、うん。で、そういうところでもしかすると、もう思い出したくないのか、思い出うんうん。さないのか、本当に興味がないのか、何かトラウマとか、傷ついた経験があるのかによって、ちょっとまた変わってくるかもしれないですけど、どうなんでですしょうね。かね。なんかで、すごく、でも示唆的ではある。うんうんうん。今ちょっと確認したんですけど、やっぱり左右識別困難っていうのがちょっと一応ニュートラルというかですね、どちらかというと、差別的でない、用語として、左右識別困難の人に関しては左右識別困難と呼びましょうという感じの、サイトがちょっと見えたので、はい、はい。あんまりね、そういう用語は使わない方がいいかとは思います。この作うん。品がね、わざとそういうふうに使ってるとはあまり思えませんが、ちょっとね、配慮して欲しかったというところではありますね。うん。で、そうですね。ドワーフも割と、あの、ああ、そうですね。海外でね、小さい方々のこと、そういえばドワーフって言ってたたりする。それは結構差別です。的なニュアンスの言葉ですね。鈴なりさん、コメントありがとうございまありがとうごす。ざいます。そう、確かね、それこそね、なんだったかな、CSI だったかもしれないんですけど、何かで、小さいその方々が出てくるのに対して、何かしら、どっちで扱ってたかわかんないんですけど、一応主人公っていうか主演している人が、小さい方が事件に関わってる、え小さい方々のコミュニティに、小う人症っん。て言われてるやつ、今なんて言うんですかね。まだ日本では小人症なんですか？あれなんですけど。なんて言うんでしょうね。それでだかはい。ら、確か、他のキャラクターが言った、スラングがもしかすると多分ドワーフだったかもしれない。うどっん。ちだろうでも、なんかそれで、いや違う、ちゃんと、誠意と敬意を持ってこう言え、その言い方は違うって言ってるのとかを見たので、だからうん。でもドワーフだけしか覚えてないのはちょっと風が良くないですね。そうですね。なので、うーちょっそうと、そだな。の元の表うん。現がどういうものだったかわかりませんが、あんまりうん。ね、そう望ましい言葉ではないと思いますね。うん。なんか、別に差別主義者というわけではないんだろうけど、だうからやっぱこん、う、無自覚のうちに自う分のん、中に刷り込まれてうん、いる。で、それが、今の時代は、時代が進んでいって、把握でうん、きるようにうん、なってきたっていうところかもしれないですけれど、その知識を得た当時は、それが学術的にも正しいというか、そういうふうにしてうん、育ってきてしまって、アップデートされていないっていう場合は、うん。正しい用語としてそれを出してしまうっていうことでもあると思うので、やっぱちょっとアップデートは大事ですねっていうのはちょっと改めて感じるなどしました。そうですね。ね、ここの飲み物や砂糖などはつきませんよね。もし科学の幅広い知識があったなら、これらの無限の資源から発電したり、物質を生成したりできたんですかね。そして最終的にここから脱出できる何かを作ったりできるのかもしれません。さすがにそれは無理でも、相当な時間をかければ、機械なんかも作れるかも。パソコンとか。でもインターネットがないか。うん、次に、誰かがムーンパレスに迷い込んでくるなら、天才科学者とかがいいですね。なるほど。なるほで、今ど。ちょっと確認したんですけど、やっぱり低身長症と呼び換えるべきだそうなので、はい。おお、ありがとう言い方、ございます。はい。ですね。やっぱり言い方的にね、昔のそういう差別的な言い方が未だに残ってるっていうことはあると思うんですうけども、ん。避けるべきだというところだと思います。はい。でうんうん。すね。
ということで、なんかね、ちょっと不穏な感じの会話になってしまいましたけど、ですね、なんかでも、これは、なんだろう、ラテナさんの話したら、なんかすごい話が進むような気がするんだよな。先に、ツェネズさんのとこ行ってみますか。そうですね。あディズニーの白雪姫の実写版でも、ドワーフを CG で表現し、ドワーフに対するステレオタイプをなぜ今やるのかと低身長症の俳優が疑問を呈しておりました。ピーター・ディンクレイジー。なるほど。ありがとうございます。そう。なので、私が見たその CSI、多分、科学捜査班のだいぶご長寿のシリーズで、まだ初代の、ギルバート・グリッサムが主任だった時のやつで、確かだから敬意を持って呼べて、切れてたと聞いて、そこの確か俳優さんたちは、だから低身長症の、当事者俳優がおそらく演じておられました。はい。そこが大事ですよね。なんで CG で、っていうか、作るディズニーが今ダメなんですけど。ディズニーがダメです。はい。はい。パレスチナの子供たち、あなたたちの、ね、キャラクターがついた衣装を着た子供たちが亡くなっている現状なんても思わないディズニー君はちょっとね、はい、解体されてほしいんですけど。はい。はあ。そうなんですね。まあ、やっぱそうですよね。まあ、そっかで終わりですよね。まあそうですね。ゲイきっと皆さんと同じです。ファミレスに行って注文して待っていたらここにいたんです。それからはずっとこの部屋にいます。ことは王様以外はもしかしてみんな現代の人ってことなのか？ここから出る方法ですか？それができればすべて解決するのですが。でもですよ。以外現代っていうよりかは、だから未来の可能性もあるんですよ。誰かが。そうですね。ゼネズさんも未来人の可能性もあると思いますよね。そうですね。もしかしたらゼネズさんぐらいは中世ぐらいだとして、はい。で、だから、セロニカさんとか、ガラスパンさん、どちらかがすごくちょっと、はるか未来の可能性はあるのかもしれないですね。クジラ掃除機とか作ってるから、ちょっと SF チックな側面もちょっとあるのかなって思ったりしますね。暇か？私は別に。あなたは退屈しているんですか？それなら、これをどうぞ。ちょっとは、気が紛れるはずです。なんかくれた。これは間違い探しの本だ。自分のテーブルに置いておこう。気が向いたらやってみようかな。アイテムをくれた。やっぱりちゃんと中にいるんですね。わかりました。私が話すんですか？私、泣いたことがないんです。私、こんな感じなのに変ですよね。変じゃないよ。変じゃない。大丈夫。それは違う。そうですね。別に泣かない人もいると思うので。きっと体質的なものだと思うんですが、どんなに怖かったり、悲しかったり、惨めな気持ちになったり、心を動かされたりしても、体が震えたり、うまく息ができなくなったりはするのに、涙は流れないんです。
だから、泣ける人が少し羨ましく思います。涙って冷たいのかな？あ、もしかして月の涙とかと関係あったりするのかな、これ。どうなんでしょう。あれ好きな飲み物って何でしたっけ？コーヒーか。コーヒーです。いや、なんかね、泣けないことは別に変なことじゃなくて、ただね、これ魔女裁判されてた時代だと、涙を流せない人を魔女だとして処刑していたので、なるほど。うん。時代によってはもしかしたらつぜなさんは危なかったかもしれないです。うん。本当にですよ。マジで、涙を流せないのが魔女っていう、うん。判定基準があったんです。その中世の魔女狩りの時代。うん。ふざけてるでしょ？ふざけてますね。うん。心が動かされないわけじゃないんですよ。泣くのが普通っていう、だから、一般的なイメージを、だから今、つねさんは羨ましがったじゃないですか。はいはいはい。でも、知らないものを、だから知りたいなというか、自分も流してみたいなっていうのは全然いいと思うんですけど、私も一般的になりたいという意味で涙を流したいというのであれば、気にしなくていいよっていう。興味があるなら確かにいろいろ知る方が面白いとは思うので、知りたいっていう気持ち自体がね、悪いとか、じゃ自分のオンリーワンを貫けっていうわけではないんですが、泣けないからといって変ではない。だからおどおどしている自分が泣かなくて変ですよねって、セゼナさんに言わせている社会はやっぱりおかしいので、叩きのめすしかないですね、我々が。はい。って思ったりしました。だから本当に、ね、魔女裁判はね、最終的にだから魔女っていうから女性表彰ばっかりしてたけど、もう最後の方には、そう、こんなことするのはおかしいだろって言ってくる、もういよいよ耐えかねて声を上げた男性表彰のことも、魔女として裁いたりとかしてた時期があるっていう、もう本当に、なんでしょうね、ヨーロッパの間違いみたいなことがだいぶあるので、そう本当に、で、獣とかっていうワードが出たりするから、もしかしたらその時代なのかなって思ったりはしたんですけど、関係ないとしても、涙を流せないは別におかしくないです。はい。それが気になるなっていう探求心とか興味は全然持っていいけど、コンプレックスとしてそういう風な思いをしたいって言ってるのであれば、いや、気にしなくていい。あなたはあなたで、泣けないからといってあなたが白状だなんて誰も言わないし、言わせないというところですね。ね。もし地球に戻れたら、街を散歩とかしてみたいです。あまり外に出ずに生きてきたので。街って人がたくさんいてすごいですよね。私の故郷では考えられないです。全員が軽い知り合いみたいなものだったので、セズネさんの背景がすごい気になりますね。そうですね。なんかやっぱり詳しいことを伏せてる感じがしますよね。外を浴びている話は最後にしたいと思うんですが。突然ですけど、尊敬する人とかっていますか？いないかも。あまり人と関わってこなかったから。そうですか。どうかしたの？いえ。何かあるな？何かあるな？何かあるんですかね。最近は、ここでじっとしていると、あなたが歩き回ったり、他の方と話しているのがうっすらと聞こえます。今までで一番賑やかです。ですが、あなたが自分の話をするのはあまり聞いたことがありません。
確かに主人公も今のところすごく謎が多いですね。まあ、メタ的に言うと、そりゃ主人公が喋らないって、うん。三人称視点だったらわかるんですけど、うん一人称視点だから、あんまり。主人公が喋らないっていう違和感はね、ないけど、そこにだから、そのメタ的な意味でも提起してくれてるなって思って。で、今あれですか、ささやかな雑談。雑談と高貴な雑談。で、無双者の雑談をしましたっけ？しましたそれが涙でしたっけ？それが、そう、もうすいません。街の中に。たくさん話して、うんわけわかんなくなってきちゃった。で何に怯えているのか、大丈夫かな。それは、店の外ですよ。そう、暗闇です。前にも話したじゃないですか。すみません。とにかく、怖いんです。いいよ。言い訳しなくても、いいよ。怖いものは怖いでいいんだ。だから、だから、チェスネさんでその引きこもりの方が置かれている現状をすごくなんか考えさせられるような。なんか、にも少し考えをこう思い至ることができるような感じですね。ですね。お客様の声に答え、ペンギンソーダが復刻しました。誰の声？誰が拾ってるの？何の話なんだ。そして、まあ、ガラスパンさんにいろいろ聞かなきゃいけないことが山ほどありますね。待って、爆弾マークですか、それ。爆弾じゃない、何のマークなんだろう。寂しいと、ラテラは誰？まあ、ラテラは。そこの2つが並んでるの、だいぶ、不穏なんですけど。不穏ですね。で、これでね、ガラスパンさんが、彼女と呼ばれ、女性だとして、はい、で、ラテラさんも女性で、もし、レズビアンカップルだとするなら、やはりこのゲームすげえなって、まずその時点で言いたい。とりあえずは言いたい。ちょっとすいません、水分取っていいですか？すいません、大丈夫ですか？枯れてきた。はい。ということで、まあ待って、ここに来た経緯とかは確か聞いたはずなので、聞いたよね。確か。あれ？経緯聞きました？聞きますもう一回聞いてみますか。で、聞いてから、まあ、暇じゃないかの話をして、まあ、雑談意識全部聞いて、ラテラさんの、まあ、寂しいとラテラさんの話を聞いてみますか。多分、君とそこまで変わらないと思うよ。ずっと前のことだから、曖昧だけど。夜中に同棲してる友達とファミレスに行ったんだ。ムーンパレスって名前の。何を頼んだんだっけ。それで雑談しながら料理が届くのを待ってたんだけど、いつまで経っても来ないから確認してみようとしたら、店の様子がなんだか変なことに気がついたんだ。それで二人で探索していたら、扉越しにセズナと出会って、なんとなく状況を理解したっていう感じかな。セナズも動揺していたよ。ずっと一人だと思っていた。まさか人がやってくるとはってね。それからは、まあ、いろいろだったよ。それは、君もこれからたどる道かもしれない。だから、あまり言わないでおくよ。楽しみは取っておいた方がいいでしょ。そっか、聞いてなかったですね。同棲してる友達ってのが、まあ、友達言ってたけど、ラテラさんか。まあ、友達なら友達でもいいんですけど、はい。今の社会ではやっぱりレズビアンとして書いてほしいかな。いや、でも、書くとエンしたら、パワーメントのために。そうですね。書くとしたら、まあ、そう書くような気はするんですけど、どうなんだろうな。まあ、それはちょっとここから聞いていきましょうか。脱出。そうですね。脱出する方法、わからないなぁ。
脱出とはわからないけど、ここからいなくなる方法はあるらしいよ。どこに行ったのか、それとも単に消えたのか、私にはわからない。それに、望んでできるようなことでもないみたい。事故のようなものかも。期待するのはやめておきなよ。望むものには与えられない。絶対ラテラさんのことがあって、こういう言い方してる。そうですあね。いろんなところで話していくうちに、じゅんぐりじゅんぐり、話題が増えてってるので、どれ聞いたか分かんなくなるから、チェックマークつけて欲しかったりするな。そうですね。うんうん。ああ、セネズのとこのだろ？ムーンパレスのロゴの三日月が書いてある。あのロゴは元の世界の方の、そう。普通のファミレスのムーンパレスと同じだよね。確か、あの三日月には公式で名前が付けられてるんだよ。セレニテスくんとか、そんな感じだったかな。ミス・ワンス・イン・ア・ブルームーンとかだったかも。とにかく、月にまつわる名前だったことは間違いないんだけど、なんだか、そのキャラのことを妙に覚えてるんだよ。メニューの隅にロゴとキャラの紹介があってさ、君は覚えてない？ミステリアスな性格とか、趣味は昼寝とか、やけに詳しく書いてたんだよ。ああいう設定って、誰が考えてるんだろう。正直、誰も求めてないでしょ？いや、そうとも限らない。私割とそういうのがあると楽しかったりする。ああ、いや、話の種にはなったか。セレニテスか、月の女神の名前がセレネなので、はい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 。それの男性名がセレニテスになったのかもしれない。だから、じゃあセレネとアルテミスか。の合体だ、多分。そっかそっか。月の女神2人の名前をなんか合体した感じ、なのかな。でもミス・ワンス・イン・ブルームーン。ブルームーンか。なんか割とやっぱ海外のっていうブルームーンって何かしらなんかあったりしますよね。そうですね。大石にもね、ブルームーンストーンっていうその青色の光沢が出る美しい白いお石があったりするんですけど、ブルームーンストーンって言って、チェッカーズが歌にもしてたりとかするんですけど、なんかしらやっぱ月にまつわる何かがちょっと関わってきてるような感じがしますね。やっぱ物語の根幹的にも。そうですね。まあ何かしらのこの月を模したキャラクターが鍵を握ってるのかもしれない。ただ、キーワードとしては出なかったですね。暇だね。遠の昔に、これ何ですか？産んでいるじゃないかな。遠の昔に産んでいるよ。脱出の術を探すのもいい暇つぶしだったけど、どうせ無理なのかって考えが頭から離れなくなってさ、嫌になってやめちゃったんだ。まあ、考え方を変えれば、退屈だっていう気持ちは、自分の有限性を持て余していることから感じる焦りなのかもしれない。ここは永遠のファミレス。だから、君も私も退屈なんて感じる必要はないのかもね。私は、これからもぼんやり過ごしていくよ。なんか、刺さりますね。一緒に来た方がいらっしゃって、で、やっぱグラスに触ることすら拒絶するレベルで大切に思ってる方が消失しているわけなので。で、何かしらのやっぱ事故っていうことだから、やっぱ計画的なものではなかったんでしょうね。
そうですね。もしかしたらドリンクバーのドリンク全部混ぜるっていう魔改造をしたら変えれたりするのかな。そんな単純なことではない気がするけど。雑談いいけど、君にとって今までのは雑談じゃなかったんだ。まあ確かに。まあ、情報収集ではあるけど、うん。難しいですよね。雑談って何なんだろうっていう。私もよく考えてる。雑談とカラスマラジオとは何なのかって。いやそう雑談コラボってなんだろうって思いながら雑談コラボをしている、なんかね、VTuber。そうなんだよな。そうだね。よく人に話す話をしようかな。ムーンパレスにやってくる前のことだけど、会社へは地下鉄で通勤していたんだ。首都の地下鉄みたいに動けなくなるほど満員ってわけではないけど、まあ、それなりに混んでるんだよ。それで、ドアの前に立って、ぼんやり外を眺めながら、会社の最寄りまで行くんだ。その日も、他の日と変わりない日だったんだけどね。降りる駅から3つくらい前の駅で止まって、私が立っている方のドアが開いたとき、見えたんだ。ホームのベンチの下で、一匹の金色のカブトムシが動いているのが。なんでって思ったよ。虫に詳しくないから、そういうカブトムシがいるのかはよくわからないけど、いるとして、こんな場所にいるのって思って。そんなことを考えていたら、無性に電車降りて確認したくなったんだ。でも、そんなことしたら会社に遅れてしまう。そうして迷っているうちに、ドアは閉まって、電車は発車した。金色のカブトムシは見えなくなっていった。それからしばらくは仕事が手につかなくなった。アイデアも全然湧いてこない。ずっと金色のカブトムシが頭から離れないんだ。根拠はないのに考えてしまうんだ。あれは、あのカブトムシは出口だったんじゃないかって。出口。売って大金持ちになるとかじゃなくて、もっと端的な出口。あのカブトムシを手に取っていたら、何かから抜け出せたんじゃないかって思ったんだ。という話なんだけど、楽しんでくれたかな？失われた雑談。はい。金色のカブトムシ。だから出口って言ってるけど、だからその家と職場の行ったり来たりをしているだけの心が死んでいる時間帯に、もしその興味が湧いたものにためらわず手を伸ばすっていうことができていれば、何か日常がよく変わったんじゃないかっていう、なんかその、まあ、ないものねだりではあるけれども、もしあの金色のカブトムシに手を伸ばしてその正体を確かめるだけの勇気を自分が出せていたなら、何か、そうですね。だったらここに来てないかもしれない。大事な人を失わずに済んだかもしれないっていうことなのかな。どうなんだろうな。っていうか、あれですよね。これ、その人から得たワードももう一回聞いたら別の話出てきますよね。無双者の雑談。そうですね。また別の話がゲットした時に失われた雑談があるはず。ですね。失われた雑談聞いてみますか。先に聞いてみますか。
ちなみに、今ちょっと、はいコガネムシで検索したら、スカラベっていう、金色のスカラベは、富への鍵とか、間違った道への誘い、よくは欲望の象徴っていう風にそうですね、言われることもある。そうですねスカラベって言われて、しかもエジプトとかでだからあれですよね、スカラベの。王様とちょっと関係もしてくるかも。モチーフが確か、だからそのスカラベのモチーフが確かその王とかそういうの権力者が好んだとか、そういうものだった気がするので、スカラベ。カブトムシって言ってるけどそうですね。失われたさすが。逃げてたのに出てきちゃった。友達から本を勧められて貸してもらったんだ。タイトルは忘れたんだけど、ミステリーの名作古典とされてるやつでさ。彼女が言うには、その本は驚愕の真相で界隈を揺るがしたらしいんだ。あまりに熱心に話すものだから、私は普段は本を読まないけど、読んでみることにしたの。驚愕の真相といっても、基本は古典的な推理小説だから、どこか既視感があってね。古いホテル、客人たちの顔合わせ、殺人が起き、警察が駆けつける。客の一人が、かの有名な名探偵だと判明、捜査が始まる。ね？なんか聞いたことある感じでしょ？それで、慣れてないのもあるんだろうけど、飽きてきちゃって、斜め読みしながら衝撃の真相が何なのかを予想していったんだ。一人称視点の人物が犯人。殺人に見せかけた、あれだった。実は誰も殺されていない。犯人は人食いインコ。全員火星人で舞台は地球じゃない。同じ名前の登場人物がいる。とかね。そうしてるうちに不安になってきたんだ。真相が想像下回っていたらどうしようって。別に、突然ティラノサウルスが現れてホテルの人々をみんな、ってもぐもぐってしたって、驚きはするけど、でも、それだけでしょ？そしてきっと、なんか別に読まなくてもよかったなって思う。それで、結末を知る前に読むのをやめちゃったんだ。元の世界に戻りたいとも思わなくなったけど、こんなことになるなら、最後まで読んで失望するべきだったかな。失望する。それは。ただ、知らないままでいるというのが最高のスパイスの可能性もあるので。そうですね。なんか失われたそうですね、ものについてやっぱ話してますね。ガラスパンさんは。そうですね。やっぱ手に取れなかったもの、届かなかったもの、指の間からすり抜けてしまったものっていうのに対しての何かしらの、だから、友人のことをずっと言ってるけど、その友人のことじゃないね。だからその金色のカブトムシ、推理小説の衝撃の真相っていうところで例えてるけど、多分、それらじゃなくて、多分、ガラスパンさんは無自覚に、もう長い年月ここにいるということなので、おそらくですけど、無自覚のうちに重ねちゃってるというか、だから結局ガラスパンさんが求めてるものは一つなんですよ。失われてしまった大事な同居人の相棒の話だけしているって感じに今捉えました。はい。なるほど。もしも、ムーンパレスからいなくなったのが、ラテラじゃなくて私なら、彼女は何を感じたんだろうって、時々思うよ。
悲しむのかな。それとも、心のどこかでちょっと安心するのかな。今の私と同じ感じになってるかもしれない。どうでもいいか。どうでもよくない。ただ、そのどうでもいいって思わないと苦しいのかもしれないですね。そうですね。ていうか、ラテラさんの話、まあ自分から言ってきてるから、まあ聞いても大丈夫なんだろうけど、まあ先に高貴なる雑談をしておきますか。そうですね。メンパレスは働く必要がないのがいいよね。というか、仕事が存在しない。まあ、実のところ、私は結構自分の仕事が好きだったから、物足りない気持ちもあるよ。めっちゃ大変だったけどね。前も言ったかもだけど、掃除機とかのデザインをしていてさ。きっと、君も使っている掃除機のデザイナーが誰かとか気にしたことないよね。それが逆に好きだったんだよ。意識されないところが。特に、意識もされずに、世界に馴染んでいる。そういうものを作っているのが、なんだか誇らしかったんだ。今、私の頭の中には厳選された14の掃除機のアイデアがある。もし、戻れたら、いや、期待を抱くのはやめておこう。求めるものは手に入らない。やっぱそうですよね。やっぱ手に届かない、求めたら手に届かない。望んでしまったからすり抜けたっていうのがすごい感じますし、だってやっぱ女性の仕事の、なんでしょうね。だから、ちゃんと女性が誇らしくそういう製造っていうか、アイデア職というか、主体性ある仕事を任されているっていう描写にも、今このガラスパンさん、一役買ってますし、あと、目立たないっていうか、その意識されない存在っていうのが、そのデザイナーとして当然のように誰かが作ってる品物だから、そのデザイナーさんありがとうで、例えばだから、オタクにもあるじゃないですか。このアニメ作画監督の作家の絵だな、これって言って、エンドロールのスタッフロールを見て、やっぱりみたいな感じのとこだったりっていう。まあ、それされるのが嬉しいとかと、その、なんでしょうね、一グループとして認めて見ててほしいから別になんか自分って気にしないでほしいみたいなのも、まあ、それぞれの流儀があるでしょうけど、もし、ガラスパンさんとラテラさんが、レズビアンカップルだった場合、特別視されないで、意識されないで、二人が当然のように、カップル、恋人同士ですかって言われる社会がいいなって。悪目立ちさせられる社会じゃなくて、当然のようにあの子と生きている社会がいいなっていうふうに今見えたんですけど、皆さんどうですかっていうところちょっと聞きたいかな。そうですね。だから元いた世界になんか馴染めないものを感じていたということなのかもしれないですね。はい。別に世界に馴染めないのは罪じゃないし、全然いいんですけど、ただその社会的には馴染めない人間に対する冷たさがあるので、そこですよね、多分ね。ですね。そう思ったりする。こんなところにやってきて死ねない体にもなっていて、試したな、これだ。数十万年も生きてさえいるはずなのに、未だに、お化けとかのことがしっかり怖い。なんでだろう。怖いものは怖いんだよ。セーズの部屋の前とかも、暗くて、あまり近寄りたくないよ。なんか出そうで。私に怖い話は禁止だから。よろしくね。やっぱなんか、そう、求めません。欲しがりませんっていうように感じちゃう。やっぱ馴染めない人に対する
社会が残酷なんですけど、やっぱ、うん、馴染めない側に楽印を押すじゃないですか。社会不適合者だって言うそうですね。じゃないですか。やっぱそうやって馴染めない人が治療としてクリニックに通ううんっていうところがあるから、やっぱね、って思っちゃうのかもしれないですね。ですね。ね。ああ、知ってるよ。前に聞いたから。ああ、やっぱ王様が女性だってことは知ってたんですね。うん。まあだってそりゃ長年一緒にいますしね。うん。うん。だからまあ、なんでしょうね。はいここに、スパイクさんが、まあ、女性であるということを知った人間が、スパイクさんや身の回りの人に対して危害を及ぼすことがないので、はいはい。だから言えるっていう。やっと、だからその秘密自体に関してはスパイクさんはここに来たおかげで一つ重荷を捨てることができたっていう。まあそこではあるかもしれない。そうですね。うん。まあ、だからといって進んで言うわけではないけれど、まあ、ずけずけね、主人公が聞いてくるから言ったけど、多分それはね、ガラスパン本来さんとはかとは、そうう、ん、あんまり望ましいことではないです。ゲーそれはムでなの本当にそうでめちゃめちゃ遠慮せず聞いてますけど、何がキーになるかわからないので、はい。うんそこはすいません。ちょっと言ってなかったけど、はい。そうですね。まあ、ジェンダリングもそうですよね。だから、そうですね結局、うんまあ、また名前忘れた。やっぱ、無双家の方がねセ、ロニカ僕以外全部女性って言って、うんそう、セロニカさんですね。申し訳ございません。名前を覚えるのが。セロニカさんが、僕以外全員女性って言ってましたけど、うん。だから結局セロニカさんも周りをジェンダリングしてるわけですよ。そうですね。主人公を女性としてジェンダリングしてるっていううん。ところなので、まあ事実かどうかとか、事実だから OK とかじゃないので、やっぱ、僕以外全員女性とかっていう、やっぱそういう性質、まあ脱出したいから要素としてうん。どうしてもやっぱ突き詰めたいのかもしれないですけど、やっぱ本来は、まあ、極限に追い詰められてる状態じゃない現代社会において、やはりそれは要素になってはいけないなとは思ったりしました。はい。そうですね。うん。まあそうですね。資本の論理とかね、社会に従わないからって排除しないでほしいですよね。うん。はい。絶対に、みんなが生きられる社会がうん。いいじゃないですか。あと、このゲームいいところが多分黄色背景で文字が読みづらい人のために右下に文字出してくださってるんですよ。これそうですね私見えてないとこかな。だから、すごいなと思って、アクセシビリティがちゃんとある。高いですよねだからやっぱ、うん。やっぱ伝えたいことがしっかりあるっていうところだと思うので、はい。そこはやっぱちょっと、日本のクリエイターももうちょっとこういうことした方がいいんじゃないかな。まああんま見ませんよね。そうですね。してないだけかもしれないけど。ちなみにまあ結構早い段階で私気づいたので、風花さんの位置をやや右にずらしております。はい。はい、さりげなく。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はいはい。よかったよかっはあ。そりゃあ、もう、寂しいさ。ここにいるみんな、多かれ少なかれ同じ気持ちだと思うけどね。まったく、君はズケズケ聞いてくるね。調子が狂うよ。まあそう、フィクションだからこういうふうにズケズケ聞いてくる主人公のおかげで解きほぐされるっていううん。ことがありますけど、本来はちゃんと信頼関係築いた上で聞いていってください。そうですね。はい。まあいきなり聞くことではないので、で、まあ、ないですはい最後、ラテラさんについて聞いてみますか。答えてくれるかな。王様かチェズネが言ったな。いや、いいよ。隠してるわけじゃないさ。友達だよ。ここに一緒に来たんだ。永遠も、彼女と一緒なら悪くないと思ったんだけどさ。
ある時、突然いなくなったんだ。ムーンパレスからは誰も出られない。必ずしもそうではないらしい。ただ、望んで出られるものではない。彼女こそ永遠を望んでいたから。おー、でもこれ、もしかして永遠にムーンパレスにいたいって思うことが脱出の条件なのか？かもしれない。うん。でも事故でしょ。でも、でもやっぱ、事故だそれをから口にするのかもしれないですね。何が起きたやっのかな。ぱ、ガラスパントなら永遠も悪くないな、ずっと痛いって、すごく心の底から誰かに口にすることとかの偶発性かもしれないですし。もしかしたらそういう気があったのかもしれないですね。で、あと、かたくなに友達って言ってますけど、本当はやっぱ友達じゃないのかもしれない。そうですね。でも友達って表現せざるを得ないパートナーだけどっていう可能性をやっぱちょっと考えるぐらい。まあでもね、シスターフードとして大好きな友達と永遠にいたいっていう、別に恋愛があろうとなかろうと関係ないんですけど、実際はね。実際は全然関係ないんですけど、フィクションとしてエンパワーメントしてほしい身としては、やっぱちょっと明確にレズビアンにしてほしいっていう、まあ、わがままなんですけど。はい。ですね。なんか話すこともなくなってきたな。だから私以外はみんなあちこち動き回らずに一人でいるんだ。話題ニュース話すことがない。話題ニュース苦し紛れの雑談。苦し紛れの雑談。いや、このゲームが人気なのもだいぶ、わかるわ。なんか、いろんな感じがあるな。出たわね。何これ？やっぱ双子月。やっぱ月が2つでしょ。間違い探しですね、多分。間違ってると思うところをクリック。なるほど。双子月の海岸。これ、1、2、ここだ。あそこの目が違いますね。目が違う。あと、ここのヒレが違う。あとは、素晴らしい。最後の一つなんだ？いや、多分、めちゃめちゃにクリックすればどこかに引っかかるんだろうけど、それすっきりしないですよね。それすっきりしない感があるので、どこなんだ最後。ちょっと待って。難しいな。これだ。ヒレだ。はい。完了。なんか怖っ。待って、92番 ?92 番なんかタイトルちょっと思わせぶりですよね。しかもこれ間違い8個もあるの嘘でしょ。思わせぶりですね。まず一つはこれですね。あと、何でしたっけ？ヒレつか呼吸するところ？エラ。そうですね。エラか。目もなんか違いますよね。違う。4つ見つけたか。あとこれ、ちょっと尖ってるのか？尖ってる。手が難しいよな。なんか小さくてなかなか区別がつきにくいですね。そうなんですよね。これもなんか、いや、ごめんなさい。正直クリックしたら、目が違うのか。ちっちゃすぎてわからん。92番とあと海岸っていうのも最初のワインのポスターに変わってたって私言ったじゃないですか。はい。で、それも確か海岸うんたらでしたよね。なんか海が関係あるような感じしますよね。確かに、ここだ。曲がり方が違う。本当だ。すごい。だってやっぱ92番、何かしらのね、ナンバリングで、実験体92番とかかもしれないですし、ただの、ただのなんでしょうね、ナンバリングかもしれないし、そこがね、意図がわかんない。そしてあと1個が見つかんないっていう。あと1個見つかんないな。あれどこだろう？もうクリックしちゃってるけど、なんか見つからねえ。ここか。って見つからん。どこが？
見つからんすちょっとね。マジでわかんない。ちょっと待って待って待って。どこなんだというか、これ何ページあるんだろう。あんまり多いようだったらちょっいや、とあ多れですが。分、もう、いや、多分これで終わりですね。さっき1の横にあこれかわかんない。どうだろう。先端、微妙に尖ってるのか、こっちが。あ、上向いてるのか。ちょっと待って、難易度高いぞ、これ。難易度高いですね。お怖っ。月瞳の月。瞳が違う美しい芸術作品ですけど、今この状況で見るとやっぱちょっと詮索そうですね邪推しちゃう。そうですね。そこ違いますね。怖っていう。はい。はい。目の下ら辺のところ、抜けがあるんじゃないかな。下の、はしごみたいになってるとこ。左側。左側。ああ、これか。そう、そこ。はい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 。間違い探しあるある。あと鼻が長くなってます、ね。本当だ。最後の一つがいつまでも見つからないっていう。でもだいぶ難しいですよね。普通に難易度高いと思う。何そこわかんなかったよ。細かーっていう。なんかランダムにクリックした方が早いかもしれない。するだけど。右下の三角になってる黄色がちょっとちっちゃいかも。右下。これそう、それ。なるほど。これは気づかないな。わかんないよ、これ。一つだっけ？瞳の月の瞳の月。そっか。そうだよな。瞳って鏡になるので。はいはい。だから瞳に映ってるってことか。で、そこの目が違いますね。4番線 ?4 番線って何？なんか、もしかしたら脳の箱舟的なことかな。あと、星が1個ないですね。ちょっと待って。この辺？それの、はいはいはい。そう、その辺、そう。星が1個ない。あと、左下の方の、それの左側、ちょっと左、そこ。多いですね。ここが違う。ほら、繋がってる。ちょっと難しい。普通に難しいぞ。難しいな。真ん中ら辺のちょっと下の、それの右側。ちょっと右側。これか。ちょっと上。その辺。はい。失礼しました。難しいよ。あと、右上の星が1個多いですね。はい。あと1個どれ？あと1個どれ？あと1個はなんだ？これ普通に難しいですよね。サイゼリアの間違い探しレベルで難しいと思うんですけど。確かに。さすがファミレス。こんなところまで再現してんのかい。だからか、なんとなく間違い探し、それかもしれないですね。でも、EN だから、実際はあれだから違うかもしれないけど、なんかちょっと、なんでしょうね、奇跡的なつながりが生まれましたね、今。ファミレス文化を理解した人、解像度の高い人が解像度が高いですね。作ったのかな。ねえ。いやファミレスでわざわざゲーム作るぐらいな人だから、そりゃね、間違い探しは必要だろうっていうふうに思ったんでしょうか。でも最後の一つマジで見つかんなくないですか？いや、マジで。どこ？わかんない。自分も言われるまで気づかなかったですって。ファミレスって言えばサイゼっていうね。はい。そうですね。サイゼリアは、イタリア系の料理のね、文化を知れるので、それはいいと思うんですよね、とても。いや、しかし、なんかのんきしてる間に。これだ！一つだけ星が遠いんだ。何それ！点が多いんだ。わかんないよ座礁。なんかこれもうストーリーになってる。これ砂漠っぽいですね。はい。なんか、何かしらこれを追っていくとあるかもしれない。月も違うの。嘘。微妙に高さが違うのか。高さが違う。あと、魚の位置もちょっとずれてますね。なんか、魚と月にすごい執着がある誰かの意志の中って感じもする。あと、右の星が違うかな。一番右の星。そう、それ。でも、マジ難しいでございますよ、これ。あと、なんだろう。この辺の流れ。そうだ、やっぱちょっと違う。すごいな。これ普通に本当に難易度が高い。なんかもう分かんないレベルですよね、本当。
描写が。ちょっとね。小さすぎて、もうちょっと拡大したら多分わかるんだろうけど、小さいのでちょっとわかりにくいですね。やっぱシャズネさんがおっしゃっておられまあ、確かにこれぐらいしかやることはないのかうもしれないけど、ん。そうですね。だからそこら辺のあれが違うとしか思えないけど、どうなんだろうな。あれでも最後の一つないな。ちょっとどこなんだ。どこですか？それの下の山の高さとかじゃないですもんね、だって。いや、このだと思ったんですけど、なんか怪しいんですけど、ちょっと微妙に違わないんだな。ね。いや、もう誤差がそう、印刷レベルミスなんですよそう、ね。普通に難易度が高い。うん。それにしては間違い探しがうまいスカーレット。ありがとうございまあす。りがとうございます。やっぱね、ちょっと探偵を、上の、月の上の部分の太さが違うとかですか？ああ、ここか。このいや、辺わかんない。どうなんだろう。でもいやならないならない。押してもならないならじゃあ違う。ですね。ずっと見ているから、あれですね。やっぱちょっと己に。目の輪郭が歪んでる。かな。でもこの辺ですか？でもないですね。ちょっと。それっぽいですけど。うん。ちょっと。なんか、ほんと印刷ミスレベルの誤差しかない。ちょっと待って。あと1個ない。最後の1個だけがしばらく宿泊する我々をお楽しみください。いやー、最後の1個がないな。これしないと進まないとは思うんですけど、あとね、やっぱね、はい、内容、やっぱストーリーの。月の先端の位置がちょっと違うんだ。わからんわ。わからないじゃん。多分ね、でもこれストーリーに関係してると思うので、やっぱちょっと後回しにせずに多分やった方がいいと思うんですよね。そうですね。ちょっと今日はこれをクリアして終わりたいですね。はい。魚をこれ、なんか製造されてる系の魚の目が白くなってます。そうそう、それ。そうですね。月を魚にしてるの？魚が月になってるの？で、あと左の魚の目が違います、ね。本当だ。あと、瓶の上の光沢が一つ足りないですね。本当だ。それの下。あとどこ？レールの横線が足りないとこがある。そこの右側。はい、そこです。はいはいはい。待って、10個もあるの？10個もあるみたいですね。なんでとか言ってる。で、それも目に見えるでしょ、そこの部分も。なんかやっぱ目と月と魚と海、何かこう、思うところがありそうな感じのストーリーだけど、これがどうつながってくるのかがまたちょっとですね。できた。成形中？あと口が違う。だからやっぱ作ってるってことでしょ、魚を。そうですね。おそらく人工の魚を作っているってことですか？この奇妙な物質からっていうことですよね。なんか、でもそれを目にしたりしてて、なんなんだろう。何それ。泡の列が一つ何今の。わかんないですよ。さすがに、すごい難しいですね。いや、面白いは面白いんで、全然文句じゃないんですけど。でもちょっと、ほんとわからないレベルですね。配信だとぐだって申し訳ないっていうのはあります。でもなんかやっぱでも絶対ストーリーに何かしら関係あるのは間違いないんですけど、もうちょっと考察するには、もうちょい材料が欲しいかな。私のね、合点いく能力が低いのが悪いんですけど。でもあと3つの味でなんだ？そこの、何それ？ここが波線になってないんだ。幅が？幅が？ガタガタってしてないのか。そうそうそう。何へえ。でもない、こうでもない、言い合ってるの。ありがとうございますね。まあでもそうですよね。なんか素で、ワーキャー言うのはこういう時間ですからね。ちょっと楽しんでいただければ幸いです。でもこれ何個あるんだろう？課題が10個ぐらいで終わるんですかね。
あんなんかそのまり長くす数字もぎるとちょっ関係ありと、そうではありそうですよね。だって92番とか4番線とかって言ってるから、うん。なんか、あり何かありそうだけど、ますよね、きそうだな。っと。うん。うーん。えーでもこのレベルで難しいのびっくりするな。なんだこれは。えーここえにあるーと、んだ。あ、違いが。右から2番目の四あ、角これか。の下が、そうそうそこそこ。はいはいはい。ちょっと斜めになってましたね。はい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 。よかった。でも、烏丸さんの連打の方が早かった。じゃあ、こさすのが、辺かな。連打のに、俺じゃなきゃ見逃しちゃうねってやつですね。尾っぽの付け根の幅が違う。あ、これか。マジで。ああ、なるほど。さすが。本当だ。さすが。ありがとうございます。コさすがメント。すぎますね。うわ怖っ。ちょっと。どういうことですか、これ。いきなりなんかちょっとすいません。あれなしですけど、ちょっとグロテスクな表現がありました。すいません。知りませんでした。はい。あと、右上の黒の四角の部分がちょっと足りないですね。はい。あ、あ、これか。右上の、そうそうこでも間であと違い一つしかないんですけど。魚連打したら、あと一つ。そう。だから正待って、じゃあ形体だそれから待って、じゃあそれ間違いじゃないってことなの？ですね。怖っ。待って、つまり、はい。魚に見えているものが全部上のものだったりするってことなのかな？可能性ありますよね。ちょっと待って、上のやつに貼られてるの、なんて書いてあります？ 270 は読めるんですけど。なんかナンバーみたいなのが書いてるけど、ちょっと読めないっすね。で、虫、うんもしかして金色のカブトムシ、これを見間違えたとかありえませんか？どうなんだろう。なるほど。だって、確実にその広角、なんか、なんかカブトム、あれ、なんで言うんでしたっけ？甲殻類違うの？甲殻類はあれだもんな。節足動物とか。あ、うん。でもなんか足、そんな感じですもんね。だって全部、カブトムシとかクワガタとかそんな感じ一応タイなムスタンプので、を入れた方がいいかもしれない。そうですね。だいぶ普通にびっくりしたので、びっくりしましたね。まあでも、そうだな。そうですね。警告ありで見たらなんか、泣いちゃうほど怖いわけではないんですけど、多分考察には必要だけど、そうですね。タイムスタンプあった方がいいですね。ちょっと次のに行き次のペます。ージ。怖いかも。はーい。92番です。私は92番です。箱舟の備えの船員です。92番と92番じゃない人がたくさん乗っていた船が落ちました。92番はまだドロドロでした。92番が乗っていたのは4番目の船です。92番の乗っていない4番じゃない船はまだ遠くにいます。落ちたところは地球です。地球の砂の海です。92番はまだドロドロです。だけどグラグラを感じました。みんなが慌てていました。モニターに初めての数字が書いていました。92番はまだドロドロです。みんな整形しようと6番が言いました。92番はドロドロからおさなからになれるのが嬉しくてトプトプ笑います。コプコプ笑います。いいものが割れるとみんなが悲しくなるので笑うのをやめます。整形の機械に111番の入れ物をつなぎます。111番が機械に入りました。111番お魚になれませんでした。平たい魚虫になりました。さっきのやつかな。だけど中身は111番のままです。お魚も平たい魚虫も何も変わりないです。92番は111番を見て笑いそうになりましたが我慢することができました。92番は我慢できます。ずっと我慢してきました。6番は機械が壊れているかもしれないからもうやめた方がいいかもしれないと言いました。ところ111番はでも俺も形は違うかもしれないけど大丈夫だったから大丈夫かもしれないと言いました。6番もそうかもしれないねと言って機械をまた動かし始めました。92番は嬉しくていいものを割りそうになりましたが我慢することができました。92番は我慢できます。ずっと我慢してきましたからね。92番と入れ物と機械がつながり、ぶっつって音が聞こえました。機械へ続く穴が見えますと92番は嬉しくて穴にどんどん入っていきました。92番は体がお魚になる時の気持ちいいのが好きですが、時は今まで一番気持ちよくて体中が喜びで光ってしまうのではないかと心配になりましたが光ってはいなかったと思います。とても気持ちが良かったです。だけどお魚になった後に変な感じがしました。6番が92番が変な感じなのを見てね、大丈夫かいと言いました。92番は変な感じだけど大丈夫だと思ったので大丈夫。92番は大丈夫でそれにとても気持ちよかったから6番にお礼が言いたい。お礼を言います。ありがとうと言いました。6番が111番に俺たちはなんてことをしてしまったんだ。やっぱり機械の尊重は致命的だったんだと叫びました。111番は平たい魚虫になって
ってしまいましたので、壁をクスクスクスと歩いて92番のそばに行きました。111番は92番を手で優しく引っかいてから92番にふざけているわけではないよなと言いました。心配そうに言いましたので、92番、111番は心配させてはいけないと思いまして、ふざけているわけではないよ。92番は前までこのような話し方をしていなかったけど、これが初めてだけど、これからもずっとこの話し方になることが分かっている。92番は意味があることを話しているみたいに見えるけど、本当は何も分かっていなくて、92番は何を話しているか分からないんだよ。でもみんなもいろいろなことを言うけれど、本当は自分が言っていることの意味は本当は分かっていないと思うから、92番じゃない人も92番もきっと前までも変わらないかもしれないよ。だから安心してね、と言いました。言いましたところ、111番の2つの目から涙が流れていたので、92番は111番を悲しくしてしまったのだと思います。その後は6番に言われて船の中でじっとしてみんなと話したりして、92番は暮らしました。たくさんの時間が経ちまして、その日は6番も92番のそばにやってきました。92番のそばにはのっぽで細くて面白い形の生き物がいまして、92番は君は面白い形をしているね。92番は形はたくさんしてきたけれど、初めての形です。名前は何て言うのと言いますと、のっぽの生き物はこれは人間の姿ですが、私はクラインですと言いました。92番はどこまでが形の名前なのか分かりませんでしたから、のっぽのことはのっぽと呼ぶことにしました。のっぽは92番にいろいろな質問をしました。あなたは誰ですか？ここはどこか分かりますか？でいつからそのようになったのか、元の自分を思い出せるかと当たり前のことばかり聞いてくるので、92番は少しだけどつまらなくて嫌な気持ちになりました。嫌な気持ちが嫌なので、またドロドロになって機械でお魚になってとても気持ちよくなりたいし、そしたら嫌な気持ちがなくなるよと言いましたが、のっぽはごめんなさい、それはできないのですと言いましたので、92番はとても嫌な気持ちになりました。92番はのっぽが92番を嫌な気持ちにしていると思ったので、何を言われても何も教えてあげないようにしようと思いましたが、もうのっぽは92番に質問しませんでした。反対に92番が何をするのか聞いてみると、のっぽはあなたは不科学的な精神状態と呼ばれる状態になって、現在でも治療方法は見つかっていないけど、いつか見つかるかもしれないから、それまであなたと同じような状態の人たちとムーンパレスの2つ目の月で待っていてもらうと言いました。突然出てきた。92番はのっぽはきっと正しいことを言っているのだと分かりました。とても気持ちよくなってから初めて分かりまして、それがとても嬉しかったので、92番もそうするのに賛成ですと言いました。そうしますとすぐにのっぽとは6番と一緒に92番は小さい船に乗って月にやってきておりました。海がある素敵な月です。6番はごめんなさいと言ってのっぽはさようならと言いました。92番は6番とのっぽのどちらに挨拶をすればいいか分からなかったので、分からないですと言いました。6番とのっぽは船に乗って帰りました。ここには5人の92番みたいな人がいるので寂しくはないです。それに92番は我慢できます。ずっと我慢します。それにあなたみたいな人がたまに来てくれて話を聞いてくれるのもとても嬉しいので、これからも来てくれると92番は嬉しくなるのでよろしくお願いします。私は92番です。終わり。賢者が安楽の月を訪れた際の不科学なる92番の話をなるべく正確に文字に起こした。92番の不科学化後、整形装置の改良が行われた。以後、整形事故は起こっていない。この本を92番と我らの永遠の未来に捧げる。これ、古文って読むんですかね？バッコとかの子ですよね、それ。そうですね。これは何なんだ？なんか突然、急に変わったぞ。はい。ホラーかもしれないけど、その92番はずっと我慢してきましたって。でも魚になりたかったけど、はい。平たい魚虫でしたっけ？なんかそうですね、虫。になっちゃって、うんたらって言ってたけど、でも、間違い探しでそれは間違いじゃなかったじゃないですか。そうですね。だから、機械の不調だって言ってるけど、実は間違いじゃなくて、正しい姿だったけど、周りはそれを間違いだと認識したとかなのかな。あとはね、もしかすると、なんか妊娠のメタファー的な話なのかなと思ったんですけど、どうなんだろう。ドロドロとか。抜文というのは、まあ、書物の巻物の最後に示される後書きのことだそうです。はい。だからさっきの間違い探しの絵本の後書き。最後の抜文に、あれを載せる。っていうことですね。これを載せる。載せる。これを載せる。どうして謎をどんどんちょっと待って。6番と92番と92番、111番と、1番、で、あと4番線っていう、そうですね。なので、それぞれが何を指してるかがちょっと分かんないと、ちょっとで、92番をこの人たち、この人じゃないな、この方たちは、92番を失敗作だと思っ
っている。形成不良だと思う。整形不良だと思っている。ってことでしょ。ただ92番は、なんか間違ってるって言われても、いや、自分間違ってないですって思うけど、周りから見ると異質な姿になってしまったとかなのかな。ちょっとでも、だから何の例えというか、何なんだろうな。戻っていいですか？戻ったらなんか出てくるかもしれないけど。中断するって何ですか？中断するって何なんだろう？わからない。はい。あ、戻った。戻るって、そういうことか。はい。こっちに戻ってくるのか。ということで、なんかすげえ謎がめっちゃ増えたんですけど、今日0時過ぎたので、はい。ということで、ファミレスを享受せよの実況でございました。セーブできるよね。はい。ということで、はい。いかがでしたでしょうか？なんか最後すげえなんか違う感じの話になってしまったね。罪悪感が湧いてきましたね。罪悪感。いやー、お疲れ様でした。で、92番ってあれ、なんだっけ、ドアの前にいる人、ドアの中にいる人なのかな？もしかして。ツェルビリスさんだっけ？名前忘れちゃった。セズネさん。セズネさん。セネズさん、はい。だから姿を見せないようにしてるのかな。可能性はありますよね。グロテスクなのは111番だと思うんですけど、だからツェネズさん、ただその111番。111番はじゃあツェネズさんがこの間違い探しくれたんですよ。皆さんストーリー覚えてると思いますけど、だからそうですよね。彼女が何かしらのメッセージを込めてるとすると、まあ自分は92番なんだっていうことを言いたいのか、まあ92番か6番の人なんじゃないかなっていう気が。でもね、92番は別に自分はおかしくないって言ってたから、だとするとチャズネさんから出てくるのおかしい。テネズさんから出てくるのおかしいんですよ。自分のことおかしいと思ってないなら出てくるはずなので。だからそうなんだ。でもこれをくれたっていう時点でもうかなりもう怪しいの度合いが10から100ぐらいまでだったんですけど。ですね。なのでセネズさん的には意図してないけど、その制作がメタ読みをすると、示唆であるっていう可能性はあるのかな。だからでもじゃあだとすると111番とか6番は誰だったのか。で、さっきので乗っていた 4番線で92番と92番じゃない人たちがいっぱい乗ってて、それが4番線でダメになって、で、ドロドロになって地球に着陸して、で、月とうんたらって言ってるからな。だから抜群に、だからは5名の人間って書いてたんで、まあ、ここにいる5名の人間を指す可能性があるかなっていうとこですね。いや、でもね、だから、ラテラさんを含むのであれば、主人公が異質の存在である可能性はないんですか？それもまああるかな。ということでですね、はい。最後の最後にしっかり考える内容になったので、皆さん来週を楽しみに予想して、ぜひとも、チャンネル登録、高評価としつつ、お待ちいただければと思います。はい。ゲームとしての楽しさというか、興味深さも素晴らしいですし、問題提起の作品としても、ぴったりという、なんか、時勢にぴったり来ちゃうような、王国から逃げさせてもらった王とかが出てきたり、ジェンダリングの話だったりっていうので、すごく、なんでしょうね、タイムリーだと言っても、まあでもなんか、悲しい意味でのタイムリーだったりもするんですが、ただ無意識なのか、わざと使ってるのかわからないけど、表現的にも問題がある、問題で差別的なこととかがあったりするっていうところで、いろいろ考えながらもゲームとしても楽しめるっていう作品を、やっぱこのチャンネルで、こういうふうに、ダメなものにはダメと言って、面白いものには面白いって言って、傷つけない創作を実況するっ
創作に傷つけられないように作品を実況するっていううん。ところでね、またちょっと次回以降もしっかり、スカーレット、クロワーツ、二人でね、ちょっと頑張って、謎をね、解いていこうと思っておりますので、ぜひ来ていただけると幸いです。本日楽しかったなとか、ここ気になったなとか、もし、なんかね、現時点での考察とかがあったらコメント書いていただけますと、我々次回までにそれを読んで、なるほど、こういう視点があるかというところでね、うん。楽しめたりとかもするので、ぜひぜひ、高評価と拡散とコメントなどよろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ということで、次回の配信は、まあ、おそらく火曜日のまたですね、時事雑談することになると思いますが、まあ、それまでにね、何かありましたらですね、何かありましたらというか、まあ、面言などもね、いろいろ考えているので、ですね、また引き続き見ていただければというふうに思います。はい、というわけで、本日もご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。おやすみなさいませ。おやすみなさい。失礼します。